What you gonna do?わしやがな中村一です。わしやがなマフィアカジタです。あ、坂の丘です。すいません、思ってました。何食べてんだ。何を食べてんのかと思った。ぼーっとしてたの。申し訳ない。ちょっと画面面白いの出したいなって思っていろいろ言ってました。なるほどなるほど。はい、ということで10月23日21日ですね。本日もフラッと遊びに来た方、毎回見てる方、そしてメンバーシップ入っちゃうくらいハマってる方、みんなで楽しく配信していきましょうということでね。ういせっかく梶田君がさ、なんかエフェクトできるようになったんすよ俺もって言ってたからさ、うんうん、こうやって俺がやったのにさ、うん、なんで使わないの。そんなことないですよ。俺はいつも自分のありのままの声で勝負してるんでね。ほんと、あれ、あれ、どうしよう、あれ、あれ、あれ、うるさい、うるさいな。めちゃめちゃうるさいやん。めっちゃうるさいやん。ねえ、これ便利ですよね。便利やね。うん。はい、ということでね。うん、なんだ、何の話しようとしたっけ。あ、そうそう。うん、グッズが、うん、販売開始になったって聞きました。うん。はい。なんかコメントでもね、うんうんうん、グッズ届きましたっていう人多いけど。うん、ツイッターとかでもうなんかこうコメントでもらったりとか見かけたりしましたね。いやー、またね、うん、もういろいろとドバッと出ましたけれども、うん、皆さんもドバッと買っていただいて本当にありがたい限りです。いや本当ですよ、もう、これがないとね、普段の動画をマジで作れないんでね。これのお金がわしゃがな TV の制作につながっております。ライフラインですね。ライフライン、これのお金と提供案件でもらったお金で、うん、普段の動画全部作ってるからね。そうなんですよ、うん、そうなんです。だから、まあ、引き続きやることができるの皆様のおかげです。ありがとうございます。そんなこんなでね、グッズなんか気に入ったものとかありましたか、届いてみて。どうなんだろう。結構意見で多いのが、うん、パーカー結構気に入られてますね。あ、本当。まだ俺昨日も受け取ったのね、事務所から。だからグッズが来てますって言って渡されたんだけど、あれをまだパーカーとかのアパレルはね出してないんだよね。ああ、そうっすね。俺も段ボールで届いてますけれども、一部しかまだ見てないんで。うん、そうなのよ。あ、パーカーはね、いい感じにその2パターンそれぞれ毛色の違うやつを出してるんで、うん、片方ちょっとやんちゃめのやつで、片方は結構なんか最近のその、うん、若い子の間で流行ってるんじゃない、こういうのっていうのを我々頑張って真似したやつが出てますんでね、うん、はいはいはい、どっちが人気なんですかね、白と黒。ああ、わかんない。コメントで今なんか書いてない、うん、みんな。白と黒ってどっちがどっち、みんな。白。ちょっとコメントまだ時間、反映までかかるだろうけど。どっちでしょうね。白かった。白。白多いっすね。白が多いね。うん、白が多い。ああ、黒もいるけど。でもなんか見た感じ白多い？うん。多いっすね。ああ、意外。絶対黒の方が売れると思ってたんだけど。やっぱりあれですかね、うん。10代美少女の間では白なんですかね。うん、着やすいのはあるんじゃん。あのさ、黒ってあれだよね。うん、だから後ろがちょっと派手だもんね。まあ、でもやんちゃなね、うん、で結構デカめに入れたじゃない。で白はなんか俺らもさ、作る時コンセプトでさ、もう黒は逆にそうやって目立つように作ろう、で白は普段着ても、うん、まあなんとか着れるだろうみたいな、うん、ちょっと控えめにしようみたいなあったもんね、うんうんうん、デザイン打ち合わせで。まあ黒の方はね、あのあれ着てればもう夜道の一人歩きも安心なんで我々が守ってます。そうなんだ。あの後ろ姿で声かけようなんていうやつはいないんでね、安心してください。ちょっと今ね、皆さん出してみますよ。
あ、画面を。そう、少々お待ちくださいね。グッズショップもね、すっかりおなじみになりましたけれど。そう、これで、あ、ちなみにね、あ、これ、うん、こないだから、はいはいはい、受注開始、昨日からか、22日って書いてるから、ええ。これ、実は新しいグッズ、気づいてない人多いかもしれないから、ああ。よければなんだけど、ちょっとね、安いものじゃないから、ね、そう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 、カードケース、パスケース。すごい良かったですよね、これ。うん。もの自体は。ものいいですよ、皆さん。これ、うん、あの、写真だけじゃ伝わらないかもしれないですけど、本当の革ですからね、本革で。うん。うん、これがね、片押しも結構、ね、そう、一応これ、追加のグッズで、うん、今、受注期間中なんで、まあ、良ければ、うん。これ、あれかな、開いた写真はまだないんですかね、多分。ないね。中にはね、あの、中も片押しで、我々の顔が押されてるんで。あ、そうだね。うん、あ、なんかこれで出るかな。あ、出た出た。出ましたね。はい。こういう感じで。いい感じね、うん、あ、これ、解釈直ってるじゃん。ね。直ってる。本当だ。はい、修正いらしたと。そうそう。直ってるんだけどな、なんかこの黒の片押しにすると、俺、本当になんかマットピエロみたいな感じの顔になるんですよ。ここが、ここがね、ここが目に見えてくるとね。そうそうそう。開いた目に見えるんでしょ、これが。うん、そうなんですよ。ガンギバリの。狂気ピエロみたいな顔なんですよ、うん、言われるとそう見えてくるからな。そうそうそう本当だ、うん、気をつけないと。まあこういう感じで、なんかいろいろこれね、うん、あのお札も何枚か入るんで、非常用のそのお金とか。あ、そうだね、そうだね、一応お札も入るね、うん、まあメインは多分基本的にはここにパス入れて、ちょっとカード入れて、ポケット入れといてぐらいのやつだと思うけど、安いですよ。まあただね、うん、ちょっと俺も気づいてるよ、最近スイカの機能とかもさ、うん、もうスマホに入れちゃうって知ってるけどですね、うん、カードすらもう持ち歩かなくなってる、その、まあね、キャッシュレスどころかさ、カードレスにもなってきてんだけど、まあ、それでもよかった。免許証はね、免許証は持ち歩かなきゃいけないから。あ、そうです、確かにね、うん、免許証は入れてください。免許証、うん、中村さんはどっちにしますかって。俺使わねえから買ってくださいよ。もうそういう時嘘でもいいから僕も使いますっていうのが商売人でしょうよ。俺はね、俺はこっちかな、こっち、はい、このヌバックで作ってもらったんだけど、俺ヌバック、うん、俺が希望して作ってもらったから、うん、こっちで、ただ入れるカードが本当にないからちょっと悩むけど、うん、まあこっちかな。見たことあります、テレビショッキングで僕これ使いませんけどねっていう一瞬見たことありますか。うーん、有吉さんとかなら言いそうだけど出ないでしょあの人ショッピングに。うん、うん、まあまあ、そうならね、これちょっと受注して、販売来年の2月ぐらいお届けが、はい、になってるみたいなんですけども、まあ、よかったらこれっていう、使えば使うほど味が出てきます、ね、あ、そうだね、そうそう、はい、これそ、これぐらいだよね、だから新規、そうですね、新規はね、これからっていうのはこの2点だけだと思う、うん、あのピンバッジもね、あの箱がちゃんと綺麗なやつに変わったんでピンバッジさ、ツイッターであんまり事前情報入れなかった人だと思うけどさ、買っても買ってもカジサが出るんだけどとか言ってそりゃそうだ、いっぱいいるんだもん。それでなんかカジサばっか出るからなんでかと思って調べたら、17種中カジサの数めっちゃ多かったんだけどっていうのを見かけて、もう言ったんだけど聞いてなかったんだなと思って、17中8カジサですねいや、やばいよね。しょうがないですよ。確かにおかしいんだよな。うん、だってこれ、この時点で実装されてた絵文字が。9カジタ、9カジタか。9カジタ、3中村、うん、あ、じゃあ4中村、4ブクブだね。うんうん、俺が中村さんと一緒の数っていうのがまずおかしいんですよ。一緒です。これはね、ちょっと事情があって、単純にここに使える、そのこれメンバーシップのね、まあ知ってると思うけど、うん、メンバーシップのそのスタンプをこ、うんうん、あのグッズにちょっと使うと、みんな、うん、ね、例えば、俺今、公家だからとか、うん、まあ、公家ここねえや。公家ねえですよ。まだ追加されてない。この農民カジタだからってなったら、これをじゃあつけようかなとかできるから、面白いんじゃないって言ってこれにしてもらったんだけど、うんうん、その段階だと俺のアイコンがマジでこれしかないのよ。そうそう、少なかったんですよ、中さんのアイコン。そうそう、減らしたんじゃないの、これしかないの、もともと。
で、この後追加してもらったやつもね、使えねえんだよ、カミーユのやつだから。うん、いや、諦めはしない中村ですよ。諦めはしない中村だから。カミーユ関係ないから、諦めはしない中村だから。うん、そうだね、ちょっと難しくて、ね。まあ、だから今後ね、2段とかやれたら、ちょっと数変わってきたりとかすると思うけど。そうですね。シークレットなんかあってもおもろいかもしれない。あ、シークレットね、シークレット今回作んなかったね。そうですね、シークレットぐらい。シークレットが、シークレットやっぱ書き下ろしが欲しいよ。書き下ろしがいいよね、うん、シークレット、うん。それはちょっと次回やりたい。で、うん、ね、そのこのピンズの、これケース、ね、ちょっとお願いして、もうちょっと、はい、もうちょっと見栄えいいやつでって言って、うん、これにしてもらって、うちね、これで、この状態で届いてたけど、結構良かったよ。あ、このまま飾れると思って、うんうん、いい感じだった。うん。ああ、第2弾、第3弾希望あれば、まだまだ使える素材、これから増えたんで、うん、また追加できるかなと思いますね。うん、コミュニティの方でも、グッズ希望、こういうの欲しいとかいうのあったら書いてってお願いしてたやつ、うん、割とコメント書いてくれてるから、結構な量書いてくれるから、ちょっと参考になる。ねうん、やっぱ、俺らちょっと、ボキャブラリーがない。ね、ボキャブラリーあまあね、アイディアがどうしてもこう普段グッズを積極的に買うそうじゃないじゃないですか、うん、私らは。うん、違う、うん。だって、そこに関しては、これね、今コメント書いてくれたり、見てくれたりしてるみんなの方がさ、うん、詳しいもんね、グッズ。うん。うん。うん、間違いなくね。うん。頼りにさせてもらいましょう。でも、ブクちゃんは、はい、でもグッズ結構知ってんじゃない？ポップテでだいぶ作ったでしょ。あ、でも、監修はしてるけど、うん、こういうのが欲しいですって発案したりとかはしないんで、あんまりなんか何が、人気で何が人気ないみたいなのはよく分かってないんですよね。まあ、関わりすぎると、きりないからね。自分のグッズ。まあ、まあ、そうだね。全部、チェック、こういうのやります、うんっつって終わりぐらいじゃないとね。そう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 。監修を全部やってると確かにね。わしゃがなグッズでも一部まだうちの会社で監修中のやつありますけど、うん、マジで時間がかかりそうですからね。そうだね。あ、ボールペン売り切れてる。あ、本当だ。ボールペン売り切れてる。再販リクエストしとこうぜ。会員登録しなきゃいけない。会員登録してください。あ、今一瞬メアドが出ちゃった。やばい。え、長尾さんのやつ出ました？メアドが出た。あとで切られた。やばい。まあ、あれのやつだからいいんだけど、うん、仕事用の、あ、完全に普段使ってないやつだから。なるほどね。あれだけど。エプロンも割と、ただエプロンに関してはちょっと見かけてあれって思った意見があって、うん、汚れるから白以外が欲しいですって言って、エプロン汚してください。エプロン汚れるからか、エプロンは汚してください。そうか。はい。エプロンが汚れるんでか。エプロンが汚れるんではちょっとね。うん、気持ちは嬉しいんですけれども、汚してくれて飲まないんで、ちょっと難しいね。エプロンはね、汚して汚しきった頃にまたどうせ売られてるんで、そっちまた買ってくださいよ。そうだね。一応あれ、みんな黒っていうか、まあじゃあグレーとか黒とか、その目立ちにくいエプロンがあったらいい系の人いるの？いるのかい？どうでしょう。一応黒って最初俺らのイメージで案に出したじゃないですか。うん、ただ黒のエプロンってちょっと可愛くなくないって話。可愛くないのと、うん、その理屈を結構通してたら売り場黒くないってなったんだよね。そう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 。わしゃがTVのグッズの売り場が黒いよねって話になったね。全体的に黒いのよ。うん、ああ、でも結構欲しいって言ってる人いるな。そうか。黒か、まあネイビーがいいって言ってんな。うん、なるほど。グレー多いですね、なんか。グレーはあれじゃないの、やっぱ俺がつけてるメタルスライムのやつが一応グレー、ね、だからあれに雰囲気近いからかな。あれに、うん、あれに寄せてくれっていうのはちょっとちょっといろいろ問題がありそうな気がします。あのエプロン、同じうちの売り場で売っちゃダメかな。ダメでしょ。ないですか。どっかの店舗でやってないから、わしゃがらの売り場で売っとけばいいんじゃないって。ごまかして、カジタスライムならなんとかなるかもしれない。そうね。あ、パチモン出すの、あれの。これも売り切れてる。
マグネットキーラバーキーホルダーセット。おお、よかった。やっぱ出ますね、こういうミニチュア系はね。そうだね。うん。うん、嬉しいですね。やたいな、書き下ろしのグッズが人気だと。ね、そうなんだよね。うん、嬉しいですね。嬉しいですね。クッションあったりとか。ああ、まあやっぱステッカーセットと。ああ、ステッカーセット売れてるね。うん、まあこれは前のやつだけど。うん。タオルとかもね、はい、使いやすいんですよ、皆さん。ぜひ使ってくださいね。そうね。汚したくない気持ちはわかりますけれども。うん。汚したら新しいの買ってくれればいいんです。まあまた汚れた頃に出すよ、うん、新しいの。あ、そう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 。そうですね。そうなんですよ、うん、我々はね、皆さんの期待裏切らないんで、また買ってもらえるようにしますんでね。カジャ君、じゃあ届いたグッズ届きましたよ、あの段ボールで。ああ、ほんと。うん、このクッションがね、結構いいんだよね。これね、うちのガレージにも置かせてもらいました。あ、ほんと。これいいよね、柔らかくてね、でかいくて柔らかくて。ね、いっぺん枕にして寝ようとしたんですけれども、うん、うん、枕には向いてなかったです。あ、ほんと。あくまで俺の硬さの好みですけれども。ああ、ちょっと柔らかい、うん、ちょっともちもちすぎるから。ああ、もちもちタイプか。もちもち好きな人にはたまらんと思います。うん、あれ、この俺らを抱いてる女誰ですか。微妙に髪型が違ったり。いや、そうなんだよ、うん、あれ別日別日に撮っとるこれ。いや、そんなことないと思うけど。あれ、別のモデルに。やっぱ髪すいた、同じ服着せてる。いや、髪すいたよね。うん、これどうでもいいことが違う。どうでも、ほんと、クソ、どうでもいいことを急に揉め出す我々、うん。でも、他が全く一緒だから、同じ日だと思うけど。おぉ。なんだ、光の当たり方か、これ。誰なんですかね、この人。誰、まあわかんないけど。誰か全然知らないけど。誰なんだろう、まあ、そういうのでいくと結構あったよ、その、モデル、これ誰だみたいな。うん、なんか、服に、アパレルに結構あったな、そう。これ誰みたいな、着てるの。実際のモデル着用写真って、ああ、これも誰だろうな。誰か、誰誰？ムービックの人。ムービックの人かな。ムービック。これはちょっとなんか中村さんに寄せた。ああ、わかるわかる。うん、多分なんとなくね、うんうん。うん。僕じゃないですこれ。なことじゃない。知らない人です。知らないですこれ。今度からモデルもうちょい選んでもいいかも。ひどいこと。なんかそうね、あのポーズ取り慣れてない感がすごいんで、多分これスタッフさんなんですよ。いや、これ多分、うん、まあそういう意味ね、この人が悪いとかじゃなくて、確かにこのぼったちはモデルだとありえない。モデルさんじゃないからね。そう、素人さんなんですよね。せめてあの、うん、ゾゾタウンの人ぐらいの感じにはなってもらわないと困るな。むちゃ言う。そうね、今度はブグちゃんにモデルやってもらおうか。ああ、顔隠して。そのためにまた行かなきゃいけない。うん、結構写真撮るよ。はい、ということでね、うん、まあ、あの、ひっそりと新グッズ受注開始してたっていうのと、うん、発売されて、うん、まあ、いろいろ買っていただきありがとうございましたという、うん、ことでした、お話でした。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。なんかね、他にも話したいことあったっけ。なんかね、俺話したいことメモ取ってんだけどさ、後からそのメモを見るとメモの意味が全然わからなくてさ、うん、ああ、まあよくありますよね。あの、ただそういうのって確か漫画のネタとか書き留めるときのやつだと思うんですけど。漫画のネタもない、後で見直してこれ何を書きたかったんだろうみたいな。いや、もうしょっちゅうですね。大半がわからないときとかありますよ。うん、俺今書いてるやつ、ギャラの話って書いてんだけど、ギャラの話しようとしてる。ギャラの何の話が俺したかったんだろう。めちゃめちゃ気になるやん。わかんないんだよね、ギャラの話か。なんだろう。俺もメモに、あの、前立腺って書いてある。病気のことじゃない。病気のことじゃない。前立腺の何の話をしようとしたの。なんだろうね。もうこういうのがあるから困るんだよな。本当に。ああ、これいいよ、これ
あのオリジン弁当ってあるじゃない。オリジン弁当、はい、オリジン弁当、俺ちょっと前にオリジン弁当でハマってたのがあるんで、はい、何でしょう。あのね、コロッケ、かわいい、おー、コロッケ何でですか、コロッケみたいでしょ。あの、ね、オリジン弁当の、うん、あれな、何コロッケだっけな、ね、肉じゃがコロッケかな、あー、っていうのがあって、はいはい、その場でちゃんと揚がってるやつですよね、うん、で中があの芋、まあ要はマッシュポテトじゃなくて、うん、あの肉じゃがを、やって入れてんのよ。あー、うまそう。コロッケの種として、それがそう、めちゃめちゃうまくて、うん、普通のコロッケよりもちょっと、うん、なんだろう、しっとりしてるじゃないんだけど、うん、うん、それがねすごい美味しかったっていうのをメモしてますね、ここに。すごく可愛い深夜ラジオ風味の話題、うん、そうね。俺メモで思うのが、うん、なんか罵倒みたいなものをやっぱり4コマだから、なんかインパクトある罵倒とかをいろいろ考えとこうと思って、いろいろツッコミみたいなやつのね、そう、うん、なんか今見てこれ使わなかったなっていうの、細いタバコ吸ってんなとか、わしゃアンディフグかとか、よくアンディフグわしゃアンディフグかは何の時だ、あの、振り上げた拳で拳を振り上げる代わりにかかとを振り上げるキャラっていうのを、あの、考えた。あー、なるほどね。で、わしゃはアンディフグかって、そこ考えたんだけど、よく考えたらなんだそのキャラっていう。いいのかい、そのネタをここで披露しちゃって。いつか使うんじゃないの、絶対書かないから。書かない。書かないんかい。書かない。細いタバコわかるよ。うん、なんかあるよね、細いタバコ。昔に女性が吸ってたやつとかでしょ。ああ、そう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 。最近おじさんも吸ってますよ。タバコの数、制限したい人とか。うん。なんなら俺も吸ってます、あれ。結構吸ってますね。ちょっと待って、今コメントにあって、まさかと思って見たけど、皆さん、オリジン弁当のホームページにとつってます。いや、とつってるでしょ、そりゃ。話題に出したらとつりますって、うん。うん。しかもこれ、多分、弁当の方じゃないんじゃないかな、みんなのとつってんの。オリジンサイトでしょ、オリジン弁当の。オリジンの企業のトップページに行ってるから、そこ多分、弁当メニュー載ってないと思うんだ。うん、店舗のホームページ余裕で入れますよ今。店舗のホームページの方に行ってください、うん、違うとこ落とすのだけやめて。なんで落とそうとするの。まあ落とそうとしてるわけじゃないんだけど、見に行っちゃうんだろうね。でもね、俺今日結構原稿の作業で一日中仕事してた、それまだ終わってないんですけれども、うん、重めなんですよ、これは結構。で、内容がまだ未発表の、まあ、言ってみると、特ダネなんですね、特ダネ。もう本当。特ダネ。なんで出たら多分みんなちょっとびっくりすると思うんですけれども、うん、ちょっと楽しみにしといてください。まだ書いてる最中なんで。まあ、いつ頃出そうとかも言えないやつ。秘密。何にもわかんないじゃん、じゃん。何にもまあなんかこういうふうに言っとくと、いざ出た時にみんな見てくれるから、うん、あ、これかっていうのをね。ああ、なるほど、ね、やっぱ記事はね、最近動画と比べて文字読む人はちょっと減りつつあるけれども、やっぱ読んでほしいんで、うん、なんかね、結構記事俺は見たりするけどね、やっぱり逆に、うん、ああいうのは文字の方がいいな、動画より。ああ、わかります。動画って動画のテンポがあるからさ。うん。で、スキップさせていっちゃうと、やっぱりその間に見落としが出ちゃうからね。そう。うん、情報は、やっぱり、うん、テキストの方がいいな。そうなんですよね。途中から見るのがちょっと大変なんですよね、うん、動画は。うん。この辺でやめとくかって、できないのかな。俺ら世代は割と、そのゲーム記事読むことに何の労力も感じないんですけどね。うん。結構若い子になるともう、やっぱり動画も5分とかで収めてほしいみたいな子が多いんで、なかなかね、文章を読んでくれって頼んで読んでもらうにはちょっといろいろ工夫が必要ですね。なるほどね。海外のメディアだとインタビューも動画にシフトしつつありますし、あ、本当なかなかね、それってでももうじゃあ仕事ほとんどないじゃん。いや、逆にそのいわゆるライターというかゲーム記者に求められるスキルの多様性が、うん、あ、まあまあそういう意味ではね、後から記事起こしがないんだよね。テロップつけんのかな。あ、編集はしますね、当然動画は。見づらいんで、そのまま生だと。なるほど。まあ、文字の方が俺も好きですね。やっぱインタビューとか読むときは。
ちゃんと整理された文章っていうのはスルスル入ってくるし、うん、気づいた時の快感もご褒美ですからね。そうね、うん、気づきがあった時の共感があった時の快感っていうものは、あ、ちょっとそのちょっと大きめの記事ってやつを楽しみにしたいね。楽しみにしていてくださいよ。例えば今突然思い出したけど、ちょっと前にベータテストやってたあのガンダムの、うん、あのシューター系の、あ、ありましたね、あったじゃん、オーバーウォッチみたいな。そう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 、オーバーウォッチ風にやった。あれってまだだよね、うん、ガンダム、あれ確かまだだったと思います。まだ、うん、ガンダムなんだっけあれ、タイトル忘れちゃった。なんだっけなあれ、コメントで誰か教えて。オペレーショントロイ、違う、あれだいぶ昔だよ。溶けるやつそれ。ガンダムエボリューションみたいな名前だった。ああそうだ、エボリューションだ、そうだそうだ、かもしれない、うん、エボ、いつ出るとか書いてるかな。これまあね、許可が難しいは難しいんだけど、もしやれるんならやりたいよね。ガンダムさんが許可をくれればいうことないですな、ね、あ、カミング2022だわ、来年以降だね。おお。やっぱりね、ちょっとキャラものはね。あれもやりたいですけどね。鬼滅の刃、日の神結風太郎。本当に本当にあれ、そんなにずっとやるゲームなの、あれはどうでしょうね。でもなんか結構遊べそうな感じじゃないですか。格ゲーなんだよね。格ゲーで。格ゲーっていうか、まあ対戦ゲームだよね、多分。うん。うん、おー、ずっと対戦やんの俺らで。ストーリーモードも面白そうじゃないですか。追体験みたいなやつだもんね、うん、ストーリー、うん、なんか花江くんの動画でちょっと見たわ。ほうほう。杉田さんが一歩遅れてガンダムエボリューションだよってラインくれました。遅いわ。せっかくの親切に対して遅いわ。うん、ちょっと遅かった、残念。まあ、スイッターはね、あれ、なんだっけ、ほら、エーペックスすごいやってるから、結構やる予定なんじゃない出たら。いやー、やるでしょう、スイッターさんも絶対、ね、あれは。お客さんゲスト呼んでみんなでワイワイみたいな夢見ちゃいますね。確かにね。最近はなまってるからな、マルチプレイでの FPS。そろそろ鍛え直さないとな。俺も最近やってないな。そうねー。若い女の子に負けちゃうんだもん、最近はもう。若い女の子強いんじゃない普通に。強いのよ。最近のね、若いゲーマーは強すぎるよ、対戦ゲーム。強い強い、マジで。なんか何のゲームやってんのって聞いても、普通に PUBG とか言ってくるから。うん、ああ、そうだよね。あの、配信、ゲーム配信とかさ、実況とかのを見ててもさ、うん、そういうのを結構女性でやってる人とかもいるじゃない。で、うん、俺の時だともう女の子死んでもやらなかったから、そんなもん。やらなかったもん。時代ですね。まあ、田村ゆかりさんがやってるって聞いた時、マジでってちょっと思ったけど。ええー、一昔前はこういうゲームが好きなんだって言ったら、もうゴミのような目線で見られてたのに。そうそう。あ、なんか、すごいですね。何やってるか分かんないけど、すごいですねっていう方だったのがさ、結構みんな普通にね、やってたりして。うん、配信とか見てても若い人でやってたりするし、もう単純にあと普通にプレイうまいからさ、みんな。うまいんだよ。そうですね。うん、すげえって思う。なんか周りがこういろいろゲーム遊び出してくれたのは本当にいい時代になったなって思うんですけど、うん、逆にすごすぎて自分たちがついていけないって感じることも多くて、うん、ちょっと複雑な部分もあるんですよね。そうね。やばいよ。なんでみんなそんな強いのって。それはもうやれないんですか、みたいな。そうそう、このまんまほっとくと本当におじさんになっちゃうから、なんとでも必死に食らいついていかないと。必死に食らいついていかないと。ちょっとこういう方あれなんだけど、だとしたらガンダムエボリューションじゃないんじゃないかな。オーバーウォッチ2の方ですかね、やっぱり。うん、中村さん、いつも鋭い一言を言う。ガンダムが悪いわけじゃないんだけど。うんうん、いつもそういうこと言う。ちょっとね、タイトル選びがね、同じシューター系でもね、確かにな。女の子に聞いてガンダムエボリューションやってますってのはちょっと可能性低い気がするな。可能性いくそうだよね。なんで俺らの選ぶのはこう FPS を選んでも男子が多いんだろうってなっちゃうね。うーん、しょうがないかな。女子の多い FPS に参加できない俺たち。いやー、
ー遠いな、真のジェンダーフリーは遠いな、もっともっと難しいね、垣根なく遊ばないとそうだね、うん、じゃあちょっとね、そんな悲しみを背負いながら今日ちょっとゲームをねやろうと思うんだけど、うん、画面これ行って大丈夫？あ、行って大丈夫です。はい。なんだ？久しぶりのこの顔、はい、ということでね、すごい久々にシムズをねちょっとやってみようかなって、まあ要はだから今日雑談だね散々雑談してたけど、雑談の続きをしながらシムズで、まあそうですね、なんでかっていうと、あれなんだよね、新要素というか出てんだよね、うん、今ね、うん、あ、そうなんですよ、新しいのが追加されて、うん、でまあいるわ、後ろにいたわ、うん、いたわぼーっと突っ立っとるわ、なんかテレビの前今止めてますけど、今何かしてます、やっぱ音出てんのかな、あ、出られた、俺また PC いじってるよ、いつもの皆さん音聞こえてますかね、大丈夫かな、うん、ギターとテレビと新しいエリアが追加されたとのことなんで、うん、ちょっと引っ越しに挑戦してみようかなって。引っ越し？これら。そう、この長く親しんだこのワールドから。マジか、エルソルから引っ越すんだやっぱりその都会ってやっぱりちょっと疲れたりしません？疲れる、まあ、まあ確かに、ちょうどね、わかるよ、うん、次に出たパックが田舎暮らしをしようっていうテーマらしいんですよ、うん、あら、いいね、今俺たちが一番求めてるものかもしれない、この緑豊かなヘンフォードバレーなるところに、あらららららら、あ、まあ、ヘンフォードバレー、ちょっとズルをしまして金がめちゃめちゃ今あるんですよ、あ、まあまあ、どこでも引っ越せますシムズはね、そういう公式にチートコードを使うっていう機能があってそれでいろいろ調整かけれるからね、うん、他にも追加された地域はあるの、このヘンフォード以外に？いや、あとは日本みたいな木漏れ日山っていうとこぐらいかな。動物の森みたいな場所。でもなんかね、ちょっと外国から見た日本みたいな。あー、これはないね、日本にはこの地域。シティがあって、ね、五重の塔があって。うん。うん、そうね。伊藤家。ギュッてした日本だね。待って、伊藤家の人、ちょんまげだったよ。そう。ほんと、あ、違う、あ、女の子ね、団子頭、あ、なんか可愛い制服着てる、ジェキいるじゃん、うん、恋かすみたいなし、ここに住み込みする、ここに住み込む、住み込みパラサイトみたいに住み込む、パラサイトみたいに住み込む、いつか乗っ取るやつだ、半地下のわしらっつって、半地下のわしら半地下関係ねえけどな、全然知らんやつだと暮らすのも楽しそうだパラサイト、半地下のわしら、うん、アホや半地下出身じゃないのに伊藤七海清し、綺麗な地域やね、うん、うん、悪くないけどね、まあまあせっかくだから新しく、うん、ヘンフォード、うん、ヘンフォードの方に、うん、まあちょっと家とかビルドするのが面倒だから、まあ、うん、出来合いのところを、うん、乗っ取ろうよ、ワトソン家、何何、ホームステイします、ここに、珍しいポンジュの作品、略してチンポ、何言ってん、え、杉田さんからの LINE ですどういうこと、あのさ全部ただ最後に珍しいってつけたらチンポになるやつだろ、もういつものなんか言ってるけど、杉田さんの持ちネタですねロジックあるんですね、こんだけ見てんならもう出てくれりゃいいのにうん、多分セルフバーニングしてんじゃないかな二窓で、はい、二窓でね、反対側の窓でちょっとバーニングしてるんじゃないかな。ああ、杉田さん好きですからね、窓いっぱい出すの。窓いっぱい出すといっぱい出ると思います。福窓で。ねえ、これもう意味わかんないのは、親とかに聞かないようにね。うん、どこに住む？しかし。まあ、
ホームステイするか、あの、うん、自分たちだけで住むかの、どっちかって感じにはなりそうなんですけど。うんうん、まあ、我々だけのどっかでいいんじゃない？まあ、それがさっきの、うん、何人かいるようなところ、中の人を確か追い出せたよね。追い出せます。同居じゃなくて、なんか家をそのままつってやつあるから。うん。大都会に行きます。どうします？田舎暮らしは。その下の方が割と住宅集中してるね。うん、ああ、こっちの方。それか山の中に引きこもるか、その一番上の滝の横の小さな小屋みたいな。これそこもいいけどね、うん、コテージで、シークレットコテージでしょ。ああ。まあ気にならなければまた引っ越しはいいから、とりあえずここにしてみましょうか。じゃあイメージ的にコマンドの最初の家だよね。ああ、ね、あの丸太持ってくるところだ。ひまちゃんが住んでたところだ。片手でっていうか、丸太持って激しめの音楽で。てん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 その気になればみんな大移動でこっちに来れますけど、まあ今日はとりあえず下見ってことで2人をいろんなところに連れて行ったりとかできるかな。途中で気が向いたら連れてくるぐらいでいいね。うん、そうですね。これ引っ越し完了？昔流行ったコマンドの全部筋肉なんとかって。うん、で盛り上がってたやつ面白かったな。懐かしいですね。なんで俺タンクトップなんだよ、寒いのに。本当だ、寒そう。寝巻き家着じゃないっけそれ。白い雪入っちゃってんじゃねえかよ。あ、雪を見たから喜んでる。雪だ。お、サラミだ。サラミも喜んでる。メルヘンの部屋だな、おい。かわいいお家、狭最新のコンテンツだけあって凝ってますね。うん、確かに。あそこなんか凝ってるわ。ダブルベッドだ。だからさ、おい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 、なんでベッド一緒なの？このコテージ多分夫婦がなんかが持ってたとこじゃないですか。なるほど。カップル用っぽいね。うん、カップル用でしょこのコテージ絶対。ブクちゃんが一緒に寝さそうとしてくる。右側は取られた。しょうがねえな、左側で我慢しとくか。これシャワールーム透けすぎじゃねえかよ。これはあれじゃない？壁今透過状態だからだと思うよ。中のこのシャワーボックスみたいなやつ。シャワーボックスはね。だから、カズ君がシャワー入ってる時にトイレ行くと丸見えよ。丸見えですわな。あ、サラミのご飯がない。あ、マジか。あ、そうか、猫を飼う想定じゃねえな、これ。ああ、もうやり方がないじゃん、サラミの。なんか文句言ってる。所持品。これはカジタ君のになってるのか。めっちゃ楽しそうな話してる。めっちゃ喋ってくるやん。これは仕事で、じゃなくて、建築モード来るんか。曲が変わった。本当だ、ちょっと和みたいな曲、和風だね。うん、あ、キノコのテーブルいいな。キノコのテーブル買えるよ。表置いとくこれ。トイレに配置すんねん、なんか気持ち悪い。キレイキノコだ。ここがいいだ。サイドテーブル的な。メルヘンな部屋だな。お金がたくさんあるっていいな。何でも買えるよ。もう好きなの買って、いいやつ買って。ペット用家具。ああ、これだ。自動 SR 機あるじゃん。お、梶田くんがくれたやつだ。あれどう？使い心地。あれね、朝さ、ペットがさ、ご飯ご飯っつって起こしてくるのよ。うん、そしたらもう携帯からピッてやって、ザザザってやって、猫が、ね、お前なんかもう言うのいいや、シャッつって、いなくなる。
ケジュール設定しときゃいいのに。うん。いやでも3匹で1台だから、うん、なんかすごい細かい餌やり設定になっちゃうから、基本的にはやっぱ手でやるのがメインって感じかな。うん、どこを置こうかな。ちょっと、これ、片付けたい。あ、それはブクちゃんいねえと思ったら別の家に住んでんのか。そうだよ。そうそうそう。あ、ブクちゃん一人にしてたっけ、一人暮らしにさせたっけ。確か桜井さんと一緒に住んでる。桜井さんと一緒に住んでます。うん、しれっと自分の夢叶えてる。しれっと自分の夢叶えてる。しれっと桜井さんと一緒に住むっていう夢を叶えてる。ちょっと、ちょっと待って。これを。いろいろ調整しないと。自動餌やり機は、自動餌やり機の方に猫が懐いちゃうっていうリスクがあるって杉田さんが、豆を。ああ。でも本当にそうだと思う。飼い主と違って餌やり機は撫でてくんないんだぜ。あいつ冷たいからな。そう。どうやってしまうんだっけ、これ。なんか、その下、左下の段ボール箱みたいなやつを放り込むんじゃなかったっけ。あ、そうだ。処理品を入れるってやつ。品を入れる。で、ここで。うん。あ、こうなったら部屋が狭くなりすぎて。ね、ちょっと、まあね、やや狭いね。コテージだしな。長く住む想定じゃないでしょ。外に出しちゃう。一時的にね。いやー。これが良くないのかな。もうちょっとちっちゃいのが、あ、ちっちゃいのあるやん。うん。枕元にティッシュとゴミ箱が欲しいな。いいや。出たく言わないの。うん。必要でしょ。絶対必要だ。絶対必要だって。いや、大丈夫じゃないかな。ベッドサイドにティッシュないの超困る。テレビちっちゃ。俺でもリアル、リアル、ね、リアル中村ベッドのところにはティッシュないよ。本当ですか。うん、不便じゃないですか。まあ寝てる間鼻水垂れたりしないから別に。あ、本当に。うん。それはやっぱり俺が鼻炎持ちだからかな。あ、そうかもしれないね。でかっ。でかすぎる。でかすぎた。超豪華テレビやん。家の壁よりでけえわ。こんくらいかな。あ、そんぐらいじゃない。不便じゃない。ゲーム機も欲しいな。ゲーム機、あと、あれじゃないっけ、カジャ君ってまだ作家？いや、俺もう泥棒じゃねえ、なんか犯罪者です。あー、泥棒か。うん、あ、じゃあパソコンいらないのか。何の仕事してるかわかんねえね。気がないと。鏡と楽器か。あ、俺ね。あー、そっか。直さん仕事できない。つか、直さん仕事行けんのかな、こんな地域から。まあ、行くんじゃない。俺らこれもう夢破れて田舎に引っ込んだ設定になってるじゃないですか。まあね、なんか若干一発当ててもう引きこもってる感じがするよね。うん。だってね、もう金すげえ持ってるし。確かに。人生ゴールしてるんじゃないか。うん。まあだからやっぱりコマンドと一緒だよね。ああ、確かに。メイトリックスと同じだよね。あれも。ね、もう引きこもってたからね、山に。カービー少佐がやってきて。カービー少佐。迎えに来るから。じゃあ、ブーちゃん、ヘリに乗って来てよ。そう、ヘリに乗って、うわーって来てね。ミラーの。一体何が始まるんです？第三次大戦だって、ブーちゃんが言う。シムズの世界にももうちょい争いとかあればいいのに。強盗。野外で頑張って。野外でこんなクソ寒いところ練習すんの。寒いってこれ。よし、これで生活も。この世界テレビゲームねえのか。皆さんの仕事的には なんかテレビゲームあるよ。あります。うん。VR のゲームが前あって、それが、なんか、楽しさの回復量がえげつなくて、もう、後半必須になるんだよね。へぇー。すげえ勢いで回復するから。
VR そんなに楽しいんだ。うん。中村さん、オーディション入ってんじゃないですか。ワイルドファイヤー。木曜日。あ、もうすぐだ。やば。ワイルドファイヤー。なんだろう。ワイルドスピードかな。ギターダサ。何このギター。ギターダサ。な、何かの顔システムのやつみたい。何かの顔になってる？あ、ウサギだ。ウサギか。なんでこんなセンスだろう？ギター上手くなったな、しかし。そうね。うん。これなら聞けるわ。梶田くんは？これはなんか。いたずらでレベル2に達する。じゃあ中間さんが仕事に行ったら、ちょっといたずらしに。うん、もう達してないこれ、いたずらレベル2。あ、足してるわ。なるほど。日課のいたずらがやってないのか。そうね。日課のいたずらやってない。うんうん。会社あ、ね、猫ちゃん、猫ちゃん、壁で詰めといてる。違う、キノコで詰めといてる。そうだ。キノコ、キノコ。キノコはあれ何？クッション？あ、ソファ？あれ、椅子かなんかじゃないですかね。椅子かなんか。そうだよね。気づいてる気づいてる。カジタ君なんか埋まってるけど。ソファに埋まってるけど。小せんだよ、このソファ。飛んで寝ろ。なんでこんなに金があんのに、こんなミニマムに生活してんの。やっぱり、いきなり金持ちになってもダメなんですよ。ネガ貧乏だと。まあ、わかるわ、それは。うん。うん、結構狭い部屋を自分の部屋にしちゃう。うん。あ、うんこしてる。いるね。ベインが催してしまった。うん、いびきかいてる。この何もすることがない退屈な生活憧れるな。うん。例えば先日ちょっと数日前に、ちょっと前に桜井さんと、我々3人と4人でね、皆さんちょっと遊びに行ってきまして、楽しんできましたね。そのうちちょっとわしゃがなで、一人ねモザイクかけなきゃいけないやつがいてね。そうだそうだ、すいません、手間のかかるやつがいてね、福ちゃんがしっかり映り込んでるから。そうそう、それの作業がもろもろ終わったらね、うん、まあなんか写真とか動画とか出せたらと思うんだけどさ、うん、あの時福ちゃんがすげえ面白くて、うん、車でね、それぞれの車で、うんうんうん、行ってて、福ちゃんも車で来たんだけど、はい、車に頑張ってカメラを取り付けてさ、はいはいはい、そう、これで俺いい感じで撮れるかなって言ってたのに、うんうん、走り終わった後に、あ、うん、録画ボタン押してなかったって言い出して。そう、その日の間ずっと起動してないっていう。そうで、って言ってて、である場所に行ってね、うん、じゃあ今度はここでちょっとアクティビティいろいろあるから遊んでこうぜって言って、うんうんうん、中入ってしばらく経ったら、あ、うん、カメラ車に置いてきたって言ってて、お前は何なんだっていう。いや、せっかくうん、この日のために買ったのに。うん、そうだね。伸びたみたい。なんだっけ、あのカメラ、ジンバルだっけ。あ、そうです。そうだね、ジンバルがついた、うん、スティックタイプのやつですね。うん、いやー、本当に。俺が一番がっかりですよ、自分に。まあ、また一緒に遊びに行けるから、その時はちゃんと。そうですね。あれ、よし、ここならちゃんと取れるっつって。あ、トイレこれじゃない？猫ちゃん、これトイレ探してるな。猫トイレがない？あ、でもあるよ、そこ猫トイレ。これ猫トイレのはずなんですけどね。じゃあなんで猫ちゃんずっと今トイレのマークがずっと出てたの？あれ。出てた？うん、単にトイレが見たかったのか。人間のトイレ。あ、これトイレで合ってるよな。トイレに見えるけど。うん。ええ、なんで俺ギターの練習してんの。見ててやりたくなったじゃん。俺が寝たら急に始めたから。あ、なんかカジさんに威嚇されてる。怒ってる。めっちゃ威嚇された今。うるさいんじゃない。ギターうるさい。下手だからギター。幸せになった。あと1時間でユイチのオーディション始まる。オーディションとか見たいな、本当は。あ、来た。あ、見に行ってみますか。どんなことが起こるか。オーディションで見れるんだっけ、はい、見に行けます。オーディション、仕事だけじゃないんだ。あ、仕事か。仕事だけは見に行く。ああ、そっか。オーディションなんかもう行ったら結果が出るんじゃなかったっけ、もう受かるかどうか。めっちゃ不快になってる。なんで、あ、トイレしてんのか。トイレ行きゃいいのに。え、どうした、パーティーがどうこうって言ってたよ、今。出してる、出してる。冷え冷え。寒いんだ。
この部屋暖房ねえの？寒いとかあんの今回？こんなまさか、うん、ちょっと見てみますか。あれか、快適度か。ゲームに前からね、シムズってあの快適性っていうのがあるから、部屋の、うん、それが低いのかもしれないね今さ、温度で。どう検索したものか。こんなところにあるんだから暖炉普通ついてんじゃないの。暖炉欲しいですよね。うん、暖炉あった、いいね。明日暖炉が欲しいね。うん、過ぎ去りし日の暖炉でかいね。でかいね。どこに置けるんだこれ。絶対これ家狭いと思うんだけど。狭いっすねこの家。家を拡張した方がいいんじゃないの。部屋の増築とかできるんですかこのゲーム。ああ、コメントで投資ってある投資がありますよって書いてるな。死ぬの。うん、シムズ死ぬの。そんな、俺が今いる配信部屋も寒いな。あ、いよいよ寒くなってきました。寒くなってきたな。暖房つけようかな。俺は着る毛布を着てるから暖かいですよ。そういうのがもうここほら何もないからさ。フォーゲーマーコラボモデルがありますんでね、着る毛布が。暖房つけなくてもうちょっとちっちゃいのが。あ、これどうだ。あ、いけるいける。あ、それ暖房なんだ。ちゃんと排気するんだろうな。なるほど。壁についてる。ホームに向けてないとダメなんだ。ちょっとこれ。それいらないよね、そのキノコ。そう、確かに。入れて。まだ増やす。なんかもう一個ぐらい部屋にあった方がいいかなって。部屋分かれてるからね。そうなんですよ。あ、これちょうどいい。いいね。これでよし。これ暖房ついてんのこれ。でもなんか寒いマークが点滅しだしてる。やばいんじゃない？消えるんじゃないですかこれ。火つけたら。ほら、ついた。お。喜んでる。高いのかな。お金を燃やす。気が狂ってるよ。なんだ、金持ちの遊びか。あ、中村さんオーディションに行った。歩いていくんだ。そうで行くの無理でしょ、絶対間に合わないよ。不気味な音したね今。冷え冷え、気温がすごく低い。これ中村さん帰ってくる頃に俺冷たくなってんじゃねえか。死んでるってな。頼む。悪い後味。食べたものが美味しくなかった。寒い？大丈夫？カジタ大丈夫これ。一人でお出かけさせるのにはどうしたらいいのかな。これで、そういえば、電話する。呼べるんじゃない？ちょっと待って、今。俺まだ見たことないキャラクター追加されてたんだけど。これ？ちょっと待って。なんでゲンさん裸なの？なんでゲンさんマッパなの？何があったんだ？ねえ、なんで？いや、ただ単に今お風呂入ってるとかじゃないかな。これ風呂入った。あ、リアルタイムの状態なの？多分そういうことだと思うんですけど。ちょっと待って、一覧見せて、今の何？ゲンさんは友達リスト。右上は何だっけそれ。これは吸血鬼ですね。あ、吸血鬼か。はい、星野源、裸のゲンって書かれてるけど。裸のゲン。名作の予感がする。名作だね。ゲンさん一人じゃ寂しいから、ちゃんと嫁さんも作ってあげてよ。おや。あ、おやおや、これで、あ、これで呼べんの。あ、全員呼べる。遊びに来るの。遊びに来い。ここにこれ椅子足りないけど。プレイするもん何もないんだけど。お釣りたい。
カエルさん寂しがって、向こうなんかある、あの柵は何？柵、ああこっち多分なんか あペットっていうかなん か馬が飼えるんだっけ。そうそう、動物がいっぱい。あ、なんか来た。これ誰？知ら、呼んでない人来たよ。近所の人。あ、ブクちゃん来た。変な感じ方で来た。ブクちゃんどこ行ったの？あれ、ゴミ箱見てる。あ、なんでそんなことするんだ。うわ、ブクちゃん。あとブクちゃんなんでヘラヘラしてる。めちゃくちゃあいつ。最悪だあいつ。ゾロゾロ来た。いった来た。パーティーが行われる。寒いって、カジタ君。カジタ君、そこでその俺死んじゃうって。死んじゃうって、俺。死んじゃう、死んじゃう。ブクちゃんは、なんか、苛立ってんの？ブクちゃん、なんか、ずっとぼったちしてる。ゴミ箱ひっくり返して。ゴミひっくり返して、蹴飛ばして。お、鏡で話してるの誰？杉田さんです。多分。人んち来るなり、鏡と話してんの？本当だ、ね、ですね。本当だわ。知らないじいさんいるし。うん、猫寝たね。反射をしてる猫を取り囲んで。これなんかノートで書いてるのこれ源さんこれ。あ本当だ。あ本当だ。作詞してんのかな。作詞してると思う。なるほど。杉田さんアドバイスしてますよ。ここもっとこうした方がいいよって。こうだよ。もったいない。めちゃめちゃアドバイスしてる。これでね、この山でこの恋が生まれたっていう。あ、私なんだけど。名曲恋がここで完成する。時系列おかしすぎる。にぎやかだ。桜井さんも寒そうだよ。白い息吐いてた。あ、帰ってった。これちょっと。この部屋のエアコンつかないんだけど。え、大丈夫ですか？え、どういうこと？なんでつかないんだろう？壊れてんすか？なんか壊れてないこれ。皆さん投資しちゃいますよ。あ、オーディション合格した。やった。ありがとうございます。あ、仕事いけるね。君は本当にできるやつだな。やべえ、話題の昼ドラですって。おお。スターへの道を順調に登っとる。昼ドラか。なんだろう、昼ドラ。いやあれですよ、なんか、なんとかファイヤーですよ。バーニングでしたっけ。ワイルドファイヤーだ。ワイルドファイヤー。ヒルドラのタイトルと思えないけど。寝るんかい、友達を置いて。また今度にしますね。他のみんなは外で。中村さんに挨拶しに来たんだ。みんな外で談笑して、ジジイ、知らないジジイ勝手になんか食う。ああ、こいつジジイ、おいおいおい、人んちの飯勝手に食ってんじゃねえぞ。誰なの、この人。近所さんですね。あ、バレそうになって出てった。なんでみんなで外にいるの？盛り上がってる。桜井さん、風の話してる。桜井さん、風の話。絶対本人が死なそうな話してる。本当だよね。あのじいさんとも仲良くなってってんのが気になるわ。まあ、ご近所付き合い大事だから。お、みんなゾロゾロ入ってきた。あサラミ、サラミ食べちゃった。ゲンさん切れてくれよ。人間の食べちゃうとまずいね。ゲンさん見てないで止めてくれ。あ、食いきちゃう。食べちゃった。盛り上がってんな。あ、風呂入ってる。なんか2人とも起きてる時間があれば、なんかこの田舎町のちょっとした施設とかに遊びに行ったりとかしたいんですけど ね施設何があんの？なんかあるの？あるみたいですよ、なんかいろいろと。遊びに行こうや、昼間に。じゃあカンタ君は仕事は、仕事は20時から3時だから。ああ、じゃあもう今から
出かけちゃうか。うん。ゲーム保存。あ、そうか、保存しないと外出られないのか。そうなんですよ。お出かけするためには。みんなで遊びに。朝ゴミ箱蹴ってた。広いね。ゴミ箱に親を殺された。すごい神々しいけど、上のあたりのエリア。何あれ？本当だ。光が満ちている。なんだあれ？尋ねる。一緒に行く。まあ、この人たち。あれ？いけない。チェック入れれない。少なくとも一人のチームを選択してください。そっから選ぶとか？そういうことじゃない。世帯とシムを選択。ん？どういうことだろう。あ、なるほど。まず場所を決めてから。ここに行くんや。飲む。バーだね、今のとこ。うんうん。あ、公園。公園があるね。こういうことか。あ。うん。チェックを入れなきゃいけないね。まあ、どうせだったらみんなで。みんなで公園行くの。すげえ遊びに行く。みんなで公園に行く。すっげえ暇じゃん。おいおい、雪深いよ。あれ？そうか。が俺になっちゃった。そうか。公園来たところで雪だもんね。こんなとこ来てどうすんの。何で遊ぶんだよ。あれ世帯が準レギュラー世帯になってるから。あ、わかった。今の一緒じゃなくて違うとこ選んだだけじゃない？あー。全員でって意味じゃなくて、世帯を変えちゃったんじゃない？おそらくそういうことか。うん、まあ、ほら、例えば俺らが行って電話で呼び出すとか、うん、こういう方法になるんじゃない？うん。あれ？ああ、この人たちと住んでるところになるのか。どうする？なんか行ったことないところに行ってみる。行きたいな。そのなんか虹のかかった無人島みたいなとこ。ああ、それね。わあ、おお、いいね。ここだったんじゃないの？あんな寒そうなとこじゃなくて。本当だよ。すごい、ナンパ船に住めますよ。どこのナンパ船いいね。エーペックスのダウンロードに失敗した。失敗したって。お花でビーチ。ハワイかな、グアムかな。Let's go! あったかいとこの方がいいね。お、ああ、いいね。あったかそうな。T シャツ出すさ。うん。いや、革ジャンで来るやつよりいいと思う。革ジャンじゃないのか。革ジャンだと思います、これ。この人は？接種してる。一人でチェ、プロだな、もう。筋トレおじさんだ。あ、もうなんか焼いてる。BBQ。バーベキュー。バーベキューって本国でも BBQ っていうの？そうですよ。そうなんだ。BBQ って。だって本当は C だよね、バーベキューって。あ、そうなんですか？ BBC じゃないの？ Q って。なんか、もしかしたらスラングなのかもしれないですね。スラングっぽいよね。ああ。いいなぁ。バーベキューしたいな。ブランコ、ブランコ。ブランコで遊ぼう。青春を語り合いましょうよ。うん。あいつに告白したんだよねって。え、マジかよ。どうだった無理って。気にすんなよ。違う話だった。何やあの砂拾ってるやつ。何やね。結構砂集める見た目じゃないんだけどな。いやよ、あいつ一人だけどあんな楽しそうだぜ。そうだな。お前もきっと大丈夫だよ。俺もあいつと一緒に砂、なんかあんな危ねえとこで作ってるけど。俺もあそこで砂の城作ろうかな。いやよ、それに言ってなかったけど、お前の好きなあの女と俺やってるんだ。もう脳が死んじゃいそうだぜ。やめといてよかったよって。ほんまや。砂の彫刻作りを再開する。あいつくん、作れるじゃん。なんでこんなとこでやってんのこの人。楽しそうだな、こいつ。ブランコのそばでやらない方がいいよ。
あ、混ざっちゃう。知らない。混ざっちゃう。知らないお兄さんの砂遊び混ざっちゃうんだ。あ、そう。中村さん、役に服脱ぎましょうよ。あ、Tシャツで焼こうとしたやつか。なんか寝方変だな。あ、亀さんが。怪物になって砂の彫刻を踏みつけるとか。やろうぜ。怪物になろうぜ。悪党だから。あ、陽気になった。陽気だった。楽しい。中村さんにサンオイル塗ってあげようぜ。服着てんのに。クレイジーな目を光らせるって何クレイジーな目。怖いみたい。怖い感じじゃない感じなんの。なんなんよ。幸せになっちゃった。なんかやってんな、これ、薬物。マイナスになったし、仲悪くなったし、なんか。なんかしんないけど。罠を仕掛ける。あれ？わさび。トイレ仕掛けてきた。まあ、トイレ探してない？もう全部がトイレだから、ここ。そこら中がトイレで。怒られる。全部トイレだから、ここ。現地人に切られるわ。他の連中も呼んじゃおうぜ、ここに。ああ、呼ぼうか。楽しそうだよ。ここは、ここで、あれだね。ちょっと、雑音が多いね。うん、雪山、そのジジイ呼ばなくていいから。なんでジジイ呼ぶのよ。新しい友達。どっから来んのかな。なんで腕立て伏せするのよ。目の前。そこで。楽しそう。全員来るって。みんな来るかな。みんな来るかな。すごいフレンドリーだな、ここの人。危ないよ、会社君、そこブランコ。そこで全開のブランコはまずいって危ないから。危なかったですね。オールバックのお兄さん蹴り飛ばすと。危ないから。これ、ブランコトリックとかできないの？ジャンプとか。何なのこれ、なんで星座で話し出すの。一緒にブランコで遊ぶ。あんまり勝手な友達増やしたくないんだけど。みんな来ませんね。どっかに来てんのかな。遠いんじゃない。どっかで、これ多分広いよ、めちゃめちゃこのエリア。広いね。ほんとだ、広い。どっかで勝手に遊んでるんじゃないか。うん。あ、広いね。広いな。で、上お店あるわけでしょ、その辺。ほんとだ。ん？どこに来てんだろう。ちょっと見当たらないな。まだ間に合ってないのかもしれない、ね。うん。多いからね。あ、こんなところに魚が。あ、いけすがあるね。釣り堀？ん？何？緊張してる。緊張してる。俺は緊張しだした。なぜだ。一匹狼だから人と群れてるとストレスが溜まってしまう。あれ？ピーターさんどっかにいるっぽい。あ、ほんと？上に出てるもん。顔。そうだ。あ、来てる。おい、いる。なんか右にもいたよね、今。誰か。まさね。あ、いたいた。ゲンさんですね、桜井さんと。うん。ブクちゃんいない。ブクちゃん、またゴミ箱蹴ってんじゃないですか。探すに夢中。カトちゃんケンちゃんのやつやん。ゴミ箱蹴りまくるの。わしゃアンディ服かって言いながらゴミ箱。わしゃアンディ服かって言って、ゴミ箱蹴り倒したいのかな。なるほどね。そのためか。ここで繋がるのか。Longi, Chilo Pifatel by Faint Turup. Franj Bishoji. Oberro, he had a velk. よいしょ。ゲンが誘惑的なシチュエーションになってる。なんで？あれ？ゲン、中村さんのこと誘惑してる？
カジヤ君はそろそろ仕事だ。あ、仕事か。あ、トイレに行きたい。あれ、ちょっと待って、中村さん体中に湿疹できてるぞ。あ、ほんとだ。なんか中村さんの顔アイコンえらいことになってない。肌が合わなかった。うわーって顔になってるよ、中村さん。ぐにゃーってなってんじゃん。顔アイコンがもう。もう疲れてんじゃないの？あー、そうかもしれないですね。え、でも体中にブツブツできてるんですよ。ブツブツはおかしいでしょ。ブツブツができてんの？体中にブツブツできてます、ね。うん。コメント虫刺されって書いてるけど。汗でびっしょり。汗かいてんだ。つまみで惨めな思いしてる。なんで惨めなの。桜井さんガチの水着着てる。ちょっとみんな。ブグちゃん。ブグちゃんがいるわ。何やってんだ。うん。なんか近寄ってきた。流してきた。あ、ジジ。普段着できちゃってんじゃん。結構着込んでる、ね。南国なのに。うん。だってこいつあの冬山のエリアの人間でしょ。そうですね。だからなんかゴミ漁ってるよ。埋めない。ゴミ拾ってる。ゴミを今埋めなかった。ゴミを拾ってますね。マクミランさんは。よいしょ。中村さん大丈夫かな、トイレから出てこねえんだけど、死んじゃった、まあ、死の概念あるからね、このゲーム。うわぁ、体中に湿疹できてる。いたわ。くつろいでる。つまんなそうに浮いてる。つまんなそう。つまんなそう。つまんなそう。これ、いたわ、いいのに。なんでこんなことになるの。でも幸せな状態だからよかったじゃない、湿疹も消えたし。うん。ほんとだ。なんだったんだ、あの湿疹。ちょっとずつ流れていっちゃって、この浮き輪面白いな、ひっくり返してやろうぜ。くるーってなってるもんね。俺このブクちゃんの配信見ながらおもちゃ開けよう。俺仕事行っちゃった。ああ、そうね。自由すぎる。配信中におもちゃ開ける。こっち見えてないのに何のおもちゃ開けてるかも。そう、ね、ああ、ゲンが寄ってきた。ゲンガ寄ってきた。ゲンガ寄ってきた。ゲンガちょっとセクシーな顔して寄ってきて。そして、なんかブツブツが消えた。消えましたな。いや、ストレスだった、やっぱり。やっぱ一人になりたかったな。このまま沖合まで流されてしまう。いいな、なんか落ち着くな、この画面。いいよね。なんかナイスボートだよね、もう本当に。ナイスボート。環境映像。波に耐えたる中村をずっと見続けるっていう。そう。バーチャファイターのポートレートみたいな。ああ、ポートレート CD ね、うん。キャラソンが流れるやつ。あ、キャラソン流したいな。中村雄二のキャラソン流したいな。まだ作ってもらわないと。じゃあ、 あれはね、あのバーチャのあの歌だからよかったね。シュールで。当時お飛び込んだ。上だ。どうした急に。女の前でいい格好しようとしたのかな。急にマッスルを見せつけた。あまり受けなかったみたいな。ちゃっちゃっちゃっちゃ。ちょっとなんか他の施設はないのかな。ねえ。ねえ、これなんだろうね、これ。ギャラリー。ああ。ギャラリー。なるほど。こうも。こう。普通に人は住んでるっていうことかな。うんうん。お、カヌーで遊べる。カヌーだ。あれいいね。アウトリガーカヌー。なんなんさっきから。緊張してる。中村さん緊張してる。すぐ緊張しちゃう。フィットネスなんか大嫌いだって。かっこフィットネスが嫌いだったため。ストレスがすごいなぁ。カヌーするの伏線回収。カヌーするの伏線回収。ようやく伏線回収だ。一緒に裸で入るって選択肢何？一緒で裸で入る。何それ？
え？裸で入るって。何に？海に？やろうぜ。誰と誰で？知らん。誰と入るつもりなんでしょうね。開放的になっちゃう。お、乗った。お、動き出した。結構クイックに曲がったね。うん。楽しそう。それ何をカチャカチャいじりおるんですかそれ。何をカチャカチャパチパチいじりおるの。あ、おもちゃですか。うん、サイコガンダムだね。サイコガンダム。配信中に。前になんか一回ちょっと出した気がするけど、カメラで。今度、わしゃがらで開封しようって言ってたんだけど、なんか機械が全然ないから、そうそう。はい、なんで一人でずっと、これ誰か乗せてあげましょうよ、なんで一人でずっと。でも誰か乗れんのこれ。乗れるっしょ、これ、スペース的に。乗れるんだ。ロロロロ。なんでこんなことしてんの俺。つまんなそう、なんか、そういうクイックに乗るものじゃないよね、これって。恋愛シーン練習しとかないと、ドラマまで。昼トラなんだから。こんな遊んでる場合じゃないじゃん。恋愛シーンを練習する。他のシムと。うん、恋愛すんの？ロマンスを演じろって。やればいいじゃない。さっき出会った女と、それやろうぜ。いや、じいさん、じいさんでいいじゃん。なんでやねん。昼から何やる気やねん。ワイルドファイヤー。ワイルドファイヤーなんかワイルドファイヤー。意味深になってくるじゃん。みんな帰っちゃったな。みんな帰っちゃった。夜遅いからだ。こんな時間に砂山作ってんの怖いわ。深夜2夜、一応もう12時になりますうん。てか、なんでみんな帰っちゃうの？俺置いて。そりゃあ、こんな時間だからですよ。ひどすぎない？あいつどこ行ったのかなといつみんな帰っちゃいました。画面内に知ってるシーンも映ってねえじゃん。知らない人しかいない。今向かってます。帰ろう、中村帰ろう。もういいでしょう。あの女性に向かって結構遠くまで来たんだな。お、着いた。しゃ、緊張。ああ、フィットネスが嫌いだったため、フィットネスが嫌だって。さっきブクちゃんがフィットネス嫌いでハイを選んじゃったから。ああ、ね。フィットネス嫌い設定がついた。誰もいないわ。そこ座るんかい。ナンパしとるよ。いや、ほら、芝居の勉強だから。それで。ロマンスを演じてチップを稼ぐ。シーンを演じて、ロマンスを演じる。うん。演じよう。めっちゃタトゥー入ってる。悪い男や。めっちゃタトゥー入ってんだけど。ハワイのこういう部族の人たちって結構入ってるんですよ。うん。ワルビシヤバポアフドネフラムーこれ恋愛かな。これロマンスのシーンで合ってんの。二人いるし。うん、トイレ液体行ってごめんねちょっと今ロマンスをやったやりすぎではあれやってるよこれやりすぎではそこに痺れる憧れる嫌がられてるじゃんそれ排水で口洗わねえからバシャバシャな何海水で口をなんで一人で知らない女とイチャイチャしてて腹立つみんな帰っちゃうから何を見させられてるんだあ腰やったあもう舐めさせるサラビがずっと泣きわめいてるなんか訴えがすごいね
おトイレに行きたいと。トイレないもんな。どうしようもないもんな。お家帰ろうか。サラミお家帰ろうか。サラミ。サラミトイレ。サラミ置いていくな。サラミ置いて。サラミを置いて。小走りで帰ってた。小走りで帰ってたけど。サラミはどこ。あいつサラミ捨てていったぞ。お前らもや。あ、ご飯食べる。残飯を。サラミ帰ってこれんのあれ。多分。一応勝手に帰ってくると思うんですけどね。うん。あ、帰ってきてる。シークレット固定し。カジャ君いる？カジャ君仕事中ですね。あ、ちょっと待って。キツネいた、キツネ。キツネいたよ。嘘。あ、本当だ。捕まえろ、捕まえろ。捕まえられんの？帰るの？まずいね。キツネ飼うと。なんか。あ、贈り物をする。機嫌取れるんだ。キツネに。作品もあげる。マットあげる。飼いならしたい。エキノコックスあるけどね。絶対最近話題になってますね。そう。絶対やっちゃダメよ、こういうの。本当は。ブラックジャックで読んでから怖いよ、うん、エキノコックス。時間をかけて、どこだっけ？腎臓だっけ？内臓食い破るんですよね。腎臓、そうそう、腎臓を、時間をかけてスカスカにさせていくらしいね。だから気づいた時には、なんか、手遅れになるっていうのが。あ、キツネと知り合いになった、なんか。おお。名前スライって言うんだって。へぇ。普通に会話してんだよ。スライと会話してる。ソーベン・ヌークス。いや自然動物と北の国から、うん、盗まないようにスライにお願いする。なんかドーラの大冒険みたいな。喋った。本当にもう行かなくちゃ。遊んでくれてありがとう。またね。いいやつ、いいやつや。喋った。何かの化身だろ、あれ。神様だった。それはいつ仕事から戻るんだ。ああ、こら。あ、カジタが91ドル稼いで。休暇を得てきた。休みですって。やった。帰ってきた。ちょっと休み。なんかボロボロだな。疲れ切っています。カジタ疲れ切ってる。それはね、ハードなのかね。寝てください、早く。仕事がね。91ドルよ、でも。結構稼いできたね。寝ちゃうのかい、カジタ。カジタ、そっちは中村さんが寝る場所じゃないのかい。あ、いや、こっちカジタ。そうなのか。即寝だね。即寝ましたね。お、料理スキル上がった。こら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 、どこ乗ってるんだ。サラミ。どこ乗ってるんだ。それはカジタのご飯だよ、サラミ。うんこしちゃダメだよ。サラミ。うんこしちゃダメだよ、サラミ。カジタのご飯に。太りやがって。俺死んじゃうからね、猫アレルギーで。俺もや。二人とも猫アレルギーなのになんで猫飼ってんの。サラミ。冷蔵庫の上取って。随分と軽食を作ったな。いい部屋になった。一人で食ってるわ。あ、じゃあファミコン欲しいな。猫トイレが。あ、うんこしてる。あ、トイレ掃除しないとダメだよ。たまに。どこ行く？どこ行くの？それ合ってんのか？なそこうんこしろって？置いてってそこ。合ってんのか？ん？ああ、なるほど。ゴミを。ああ、これさっきブクちゃんがひっくり返したゴミ。匂い走ってる。なんてやつだ。ひどいな。人んちのゴミを。すぐそこにあるのに。え、家の中にしてんの？どういう平和だ。いいの、そこ。で、ゴミを空にしないとダメだよね、多分。外に捨てに行くんでしょ、そしたら。二度手間。二度手間。うんこ。たら、うんこ。上がって。あら！そっちで寝る。なんでベッドで寝ない？カジタがいるから。気を使わなくてもいいのに。カジタに何か恐れを感じてるんですね、これ。いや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 。カジタくんがいるから。
そう。旅行に行った時に一緒のベッドで寝た仲じゃないですか。そんなことあった？ありました、ありました。忘れましたか。あった？そんなこと。ありましたよ。え、なんで忘れてるんですか？マジで。マジで。え、どこ行った時よ。え、あれどこだったっけな。え、温泉かなんかじゃなかったでしたっけ。一緒のベッド？寝ましたね。マジで。ベッドじゃ温泉じゃないでしょ。旅館じゃなかったっけ。旅館だったら多分床だからね。布団だと思うよ。あっち、あれ？違う男と、間違えてるんじゃないの？違う男と。いや、俺が一緒のベッドで寝る男なんて、中村さんか杉田さんくらいなんですよ。森ピーかなんかと間違ってるんじゃない？寝てない。寝てない、寝てない。ブクちゃんとだってまだ同じベッドで寝てないし。だってって。いや、絶対寝たって俺。うん、思い出せないけど、なんだっけ、ね。梶田くんと、あ、いや、それね、俺じゃない。それ多分杉田だ。そっちだっけ？あのね、あれだわ。あの、横浜のホテルでしょ。そうだっけな。横浜のホテルで、俺が前乗りの日だね。に、俺は一人で部屋泊まったのよ。で、杉田と梶田君は同じ部屋だったから。あれ、そうでしたっけ？あの時だと思うよ、ベッドだったら。それは覚えてるんですけどね。それとはまた別の機会にあった気がするんだよな。俺あんまりないと思うけどな、一緒ってのは。ベッド狭かった記憶だけ残ってんだよな。すごいベッドがある。なんか棺桶じゃんこれ。ヴァンパイアのベッドだろあれ。ヴァンパイア兄さんか。温泉には入ったよな。温泉には入って。温泉は一回あったね。どこのだったか覚えてないけど。で、お背中お流ししますねっつって、俺体に石鹸塗りつけて、確か塗りに行った記憶がある。いや、それはないな。いや、あったあった。それ俺じゃないと思う。いや、それ覚えてる。長さ切れてましたもんだって。それ覚えてる。うん、切れるだろ、それ。うん。やめろって言ってましたよ。うん。背中にこう、ヌールヌールってサービスしたら。気持ち悪い。どうやって消せるんだろう。そのタク。これを火に入れて。もうベッドを上げないと一緒にっていうか、ベッドで寝てくんないから。寝てくんないですよ。だからこのベッド狭すぎるだろ。なんだこれ、シングルサイズでもないだろう。ひょっとしたら中村と梶田の仲がの良さが足りてないかもね。おそらくそういうことだと思うんですよね。うん、ベッド、同じベッドで寝るのって結構仲良さ上げてないと。そうなんだ。そう。ダメなのよ、やっぱりその、テリトリーに入れたくないみたいになっちゃうから。結構長いこと一緒に暮らしてんのに。会話してないんじゃない？それぞれ別の時間に仕事行ったりするから。確かに確かに。これで一旦は。かわいいベッドだな、おい。いや、今なら考えられない濃厚接触だな、そう思うと。また、部屋が単に狭いな。なんかおしゃれな曲やな。うん、一緒に温泉入ったり寝れるようになりたいもんだな。全然そういうような泊まりの遊びはもうしてないもんな。随分してないっす。それこそね、我々車を手に入れたから、本当はその泊まりってやりやすいはずなんだけどね。日帰りばっかり行っとるじゃないですか、うん、我々、うん、連泊しては連泊。シャンデリアが邪魔してるっぽいな、これ。多分。ああ、そういうこと。ベッド、天井高すぎる。そういうこと。照明が引っかかってんだ。これでよし。完璧だ。
回ゴミ捨てに。また怒ってる。相模もなあ、一人ぼっちじゃ寂しいだろうに。世界を用意するか。梶田君って酒飲むんだっけ？飲みますよ、結構。弱いですけどね。ブクちゃんは飲むの？だったら飲みます。お、俺はさ、好き嫌いとかじゃなくて飲めないわけじゃない。うん、あれ、アレルギーでね。でさ、ふと思うんだけど、やっぱりさ、そのお酒飲める人ってちょっと羨ましいよね。あー、いや、でも俺も真の意味ではそれ理解できてないと思います、うん、あの酒飲める人って、うん、どうやら本当にいくら飲んでても楽しいらしいんですけど、うん、俺は気持ち悪くなるし、もうなんか酒を飲んでて気持ちいいって感覚はないんですよ。あ、おいしいとは思うの？おいしいは思います。なんかさ、少しなら、うん、あれなんだよ、その美味しいと思ったりさ、あとさ、うん、まあその酒を飲むと何かしらその開放感があるの、酔、ね、っていくことに対してさ、あるみたいなんですけれども、うん、本当にそれを味わえてる人ってもっと強いみたいなんですよ、その開放感が。ああ、そうなんだ。 俺はほぼないんです。弱い、ほぼない。あ、酒によるその酩酊効果があんまりないんですよ。本当はもっと聞く人はもっと聞くからアル中とかになるんですけれども、そこまでなんないあたり、俺はやっぱあの酒にアレルギーあるんで、長村さんと同じように。なるほど。ここに行くまで酔えないですね。いや、なんかさ、うん、その酔うっていうのも楽しいんだろうけど、うん、単純にね、そういうお酒を飲んだりする楽しみがあるっていうのがいいなと思ってさ、うん、なるほど、うん、俺だってご飯美味しいかどうかっていうのは、俺がじゃあご飯食べるの好きって言っても、別に酒飲む人だって食べるの好きじゃん。うん、うん、ゲームだってお互いやるじゃない。まあまあ、そうですね。ってことは、はい、酒飲むか飲まないかはもう単純に飲むか飲まないかの差でしかないから、置き換えがないわけよ。ああ、それもそう。お酒を楽しむっていう、で例えば地方に行った時にさ、そこの地酒を飲むっていう楽しさがあったりさ、うんうん、味が違うとか、うん、はいはいはい、あとあのお歳暮中元とかでもらうとか、あと自分で買うとかでもさ、ご褒美にちょっといい酒買うっていう楽しみがあるじゃない、うん、俺って自分へのご褒美で高い何か買うってないわけ。確かにそうだ、はい、ね、やろうと思ったら、だってじゃあこの10万円する酒をもう俺は誕生日に開けてみるんだみたいなことを目的としてできるけどさ、うん、うん、そういうのがないからね。中村さんが酒のアレルギーっていうのは、一つ飲んだだけでもうダウンしてしまうようなやつ。ね、うん、結構来るよすぐ。おー、こないだはね、なんかアルコールをちょっと入ってる料理ってあるじゃない、うん、ちょっと何だったか覚えてない、ケーキだったかな、ブランデーが入ってるケーキかな、はいはいはい、それでちょっと酔った、うん、ああ、それでダメならやっぱ絶対飲まない方がいいやつ、ね、飲まない方がいいと思う、うん、確かに、うん、あの酒には飯をこう食欲を増進させる効果もあるんですよ、うん、だから飯と一緒に酒飲むっていうのはなかなか楽しいことではあって、俺も大体そうなんですけど。ああ、うん、いやだからそういうの羨ましいよ、うん、まあ、うん、そうっすね。でも俺もまだまだなんというか本当に飲める人の方が羨ましいです。ああ、まあね、やっぱないものねだりっすね、結局、うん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 、親父とか見てたらなんか俺とちょっと程度の違う酔い方してましたからね、やっぱ、うん、あ、本当、前後不覚になるまで酔っ払うっていうのないんだよ。飲みすぎや、うん、酔っ払って帰ってきて、うん、なんかもう意味不明なことをのたまうわけですよ。あ、はいはいはい、今から俺にクイズを出せとか言うわけですよ。めちゃめちゃ楽しそうじゃないですか。楽しそうだな。めちゃめちゃ楽しそうですよね。なんかどういう世界が見えてんだろうって思う。いや、わかるわかる。なんかたまに酔っ払った人から電話とか、メール、わけわからないメールとか来るときあるのよ。あ、で、メール、電話ならまださ、こ酔ってるんだってわかるけどさ、うん、メールじゃわかんないじゃん。わかんない。なんでこんなことを今聞いてくるんだろうみたいなさ、うん、来るからさ。で、ね、なんかやり取りしてるうちに、これはひょっとして酔ってるんですかって聞いたら、ああ、今日はお酒を飲んできましたね、みたいな。酔っ払ってるから、酔っ払ってんだ、みたいな。悪い酔い方する人はね、いるからな。うちもなんか知らん酔っ払いのおっさんがよく家に侵入してきたんですよ。怖いでしょ。まだガキだったからね、ビビり倒しましたよ。誰このおっさんって。それはやばいね。
しかも突然相撲を取ろうとか言い出すわけですよ、酔っ払って。警察や。警察だよ、ね。あの、カジタが本気で相撲を取ってやればいいよ。どせいって。その頃ね、デカカジタだったらそうしてたんですけど、まだチビカジタだ。チビカジタの頃には。うん、チビタか。チビタだ。チビタだった頃か。まあ、田舎なんか家に鍵かけないから。そうで。まあ、そういうのもあったしな。俺は眠くなっちゃうんですよね、すぐ。あ、でも眠くなるんだと若干アレルギーだよ、それ。あ、そうなんですか。俺もそうだから。俺最初、やたら俺眠くなるなと思ってて、はい。で、一回分かったのがアレルギーだよっていうのが分かったから。あー、なるほど。うん、眠くなるし、おっ、ついてこ。やった、ゆういちのドラマの撮影の時間だ。来た来た来た。眠くなるし、うん、あの、チューハイとか缶ビールの2缶目ぐらいで高確率でもう腹を下すんですよ、うん、アレルギーだと思うよそれそんな気がするんですよね俺も、うん、昔は大丈夫だったんだけどな最近になってもうどんどん悪くなってきますね年齢とともにね、うん、ちょっとやば何これ地球防衛軍の撮影してんの俺あれ昼ドラ昼ドラヘアメイクセットヘアメイクだまあ、ここにいる人たち全員酒は強くないっていうことになる。そうだね。そりゃみんな車大好きになるわけだ。まあね、車は運転したいから飲まないでしょ。晩飯食うときは必ず飲むようになった。本当。そうで、俺もなんかその酒と体が相性が悪いのは知ってるんですけど、うん、飲まなきゃやってられない時っていうのが、あるんだ。そう、半年に一回ぐらいあって、その時には結構潰れるまで飲んじゃいますね。ああ。今日は飲む、そう、うん、今日は行くとこまで行く日っていう。いや、全然無理だからなお休みの人が試しに飲んでみようかな、一回。でも一緒に飲んでみましょう。舐めるぐらいでもダメなんだよね、本当に。あ、う、あ、ん、うわ、変なメイクされてる。昼ドラじゃないよ、絶対。キスじゃん。こんな昼ドラないよ。敵かなこれ。あれ、なんだったの、戻った。なんだったの、これが正しい、これが正しいメイクですよ。どういうメイクだったの、今の。最初失敗したんですよ、メイク。あ、このメイクさん、必ず最初失敗するんですよ。最初失敗して、塗りつぶして終わったんだ。うん、おーって言ったよね、今。前も中村さんのことモヒカンにして。おいおいおい、なんかおかしくなってきたよ。かっけえ、アバン先生見て。アバン先生だね、ほんとに。アバンストラッシュ決める、メガンテって言っちゃうやつだ。うん。で、ドライヤーを当てると。この髪型違うよ。なん、え、いや、完成やん、やっぱり。あ、これか。ここで変わる。ここから。あー、いいじゃん。いいじゃないですか。だいぶおしゃれやん。昼ドラっぽい。え、ね、コスチュームに着替え。はい。どこに行こうとしてたんだい。何の撮影すんだよ、これ。アンラーのやついるやん。あ、眠たいのか、今。体力がない。頑張らないとね、撮影眠くても頑張らない。こんな以上だろう。お腹も空いてきちゃった。コンディション悪いね。とりあえず空腹を解消、どっかにケータリングがあるはず。あ、それ最近流行りのビアルとかどうですか。何それ。あのアルコールが微量しか入ってないビールみたいなやつ。あ、そういうのがあんの。めちゃめちゃアルコール度数の低いやつ。へえ。こういうのだったら飲めるかな。いけるんじゃないですかね、多少なら。俺もまだ飲んだことないですけど。っていうか、売ってるとこ見たことない。まずいって言われてるけど。酒飲みからするとまずいんじゃないですか。まあ、それはそうだろうね。うん。お父さんはなんか、俺結構ノンアルのビールとかでも満足しちゃうんですよね。なんかちょっと酒飲んだ気になる。俺も。はいはいはい。俺もなんか雰囲気分味わうためだけにノンアルのビール飲んだことあるよ。結構ビールの味だよね、うん、あれ。そうなんですよね、うん、ちゃんとなんかビール飲んだなっていう気分になれるし、ちゃんとしてるよね、思った以上に、うん、
よくできてるよ、あれ。うん。個人的に結構お気に入りです、あれ。オールフリーとか。そうね。ドライブ行った時とか飲むね。うん。あ、でも、お腹はいっぱいになってきたかも。どっかで寝れないかな。寝る場所はない。あ、ここ、居眠りできる。時間はまだある。本番前に居眠りか。大物だぜ、おい。ちょっとだけ、ちょっとだけ。こういう声優さんいましたよね。ん？本番前に居眠り？あの、自分の出番じゃないときに寝ちゃうって。ああ。寝て待ってる人。まあ、いなくはないよ。誰とは言えないけど。でも起きたらちゃんとやるっていう。うん。そろそろ演技の練習を。演技の練習。ああ、ここか。ああ、ワイルドファイヤーってなんかキャンプのドラマなんか。ああ、なるほど。いかにもキャンプ行きそうな服着てるもん。暴行が今度は。トイレに行きなさい。トイレある、トイレあったね。始まった？スパイスフェスティバル。スパイスフェスティバルが開催されました。監督は一体どこやら？あ。これ監督？西村。日本人監督。仕事だ。本当だ、日本人監督だ。西村博人。おし、証明しながら演技の練習。よしよし、だいぶ持ち直した。いいね、幸せ状態だ。あんまり言うと怒られるかもしれないけど、大沢さんはたまにビール飲んで寝てるって言ってたの。大沢さん、うん、それは寝る前に飲む寝酒ですか？寝酒ってわけじゃない、まあ帰って、うん、帰ってなんかビール飲んで寝てましたって言ってた時あったから、いやーそうだ、疲れてるんですよ、大変な仕事なんでしょう、きっと。俺もなんか生放送の後とか家帰ったら絶対飲みますし、ね、あー、でもやっぱりそういう時に飲むんだよね、飲みたいみたいになるんだよね。うん、うん、いやその気持ちがさ羨ましいのよ、その気持ちというかその行動が、それに置き換わるものが俺ソシャゲしかないのよ。どう悲しいでしょうよ。いや疲れるでしょそれ余計に。いやだからそれでなんか、うん、例えばそれで帰ってじゃあ馬娘やってもさ育成がなんかうまくいかなくてイライラしてくるとさ、うん、はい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 、なんやねんってなるわけよ。うん、なりますね、はい。おそっか、それの代わりになるもの、中村さんは酒もタバコもやらねえからな。そうそうそう。そうしたら甘いもの食ったりもするんですけど、そうしたらバクバク太るんですよね。まあそうだよね。だから食べる肉とそうなるわけじゃない。うん。まあだから多分ドライブしちゃうんだとは思うけど。ああ、なるほど、うん。それが代わりの行動なんだな。うん。なるほどね。羨ましい。まあ酒はなんか、うん、俺も飲むのが癖になってるっていうだけな気がするな。ああ、習慣化してるのか。そう、なんか飲むことでちょっと気分が晴れるっていう思い込みがあって、それが癖になってるような気がします。うん、うん、結構見てる感じコメ欄は飲む人多そうやな。そらそうか、男が多いんだもんな、ここ。大変だ。この間あれだ、なんか質問みたいなので、今も男女比はそんな状態なんですかっていうのが来てたな。ああ。検証してみようかな。検証してみようかな。あ、見てみます？久々にちょっと見てみよう。セボンスターの回。はい。見てみよう、これね。はいはい、原田さんと言ったセボンスターのやつ、視聴者女性 34%、うん、男性 65% ちょっと変わってねえじゃんちょっと女子高いね、やっぱセボンスターなんて女子50でもおかしくないの。そう言い換えるとセボンスターをもってしてもなんだけど、もってしてもじゃないですか。うん、でもまだまだ勝負かけどころ残ってるんだよ。今度シルバニアファミリーやるから
ああ、シルバニアね。そうだね。その時まだ狙えますって。うん。狙えると思うな、シルバニアファミリー。狙えるって。あ、でもうちほら、低年齢層の客も少ないじゃないですか。うん。うん、俺、この間、DK のファンと繋がりました。DK ってなんだ大学生か。男子高校生ええ。男子高校生。男子高校生。高校生と繋がられてもさ。ちゃんと男子高校生も見てるっすよ、ワイシャガイナ TV をね。そうか。なかなかね、若い子と知り合う機会ないじゃないですか。ないね。俺、声優業界の若い子は誰も見てないからね。うん、悲しいね。話してても。まあ、ね、若い人で女性が多いからさ、あれだけど、ワイシャガイナ TV 面白いですよねって誰一人言ってこないよね。悲しいな。YouTube の話題をそれとなく振ってみても、みんな、なんか、なんだかわからない YouTuber の名前ばっかり言うから、つまんねえなと思って。東海オンエア見てます、みたいな。うわぁ、ちょっと、頑張んないと。東海オンエアと同じくらい名前が出るようにしないと。そうなのよ。頑張んないといけないの。まだまだ頑張んないと。じゃあ、まあ、このセブンスターは、まあ、これでも原田さんが悪いな。原田さんが。あ、終わりなんだ、これで。終わった。あれ、演技してないんだけど。なんかいい。いや、これ。ほとんど寝てたよ。そうなんですよ。中村さん熱出しちゃって、ずっと寝てたんですよ。嘘でしょ。もう寒いとことあったかいとこ交互に送り込むからね。本番前に熱出したの。出しちゃった。だから評価を、ららららでも評価を得たわけだね。出ました。次のサンプル、ブラックラグーンの回。おう、ブラックラグーン。のブラックラグーンのあれ。あ、絶対女子多い、そっちは。女性 21.7%。 あー、男性 78.3。 おかしいな、想定外。そして13歳から17歳の層が、減ってますね、いつもより。おかしいな、データが間違ってんじゃねえかな、もしかして。まあそう思いたいよね。男子高校生では幻じゃないはずだもん。じゃあここ最近で数字が結構伸びてるやついこう。ゆうたさんから電話かかってきてる、寝てんのに。熱出てるからそっとしといて。すごいイベントがあるって。すごいイベントが。あ、熱出してでも行くべきじゃないですか、これは。じゃあいいよ。ジョジョのウェハースが結構伸びてる、52万いってるけど、これが女子28、あ、でも13歳から17歳がこれ多いわ。お、ジョジョってそうなの。さすがジョジョ。ちょっと低年齢に受けるんだ。アキネイター、原子グラドン会。はい。なんか、俺、あかんやろ、それ。これ、中村さん死にますね。もう来るなり、そこで寝てるって、これ、あれ、あれ知らないの、これ、母を訪ねて3000里の最後の方だろ、これ。じゃあ、フランダースの犬か。フランダースの犬のラストじゃないの？投資するって、これ。もう疲れたよ、うん。呼ばれ、イベント呼ばれて投資するって。なんか犬踊ってるわ。疲れたよ。何これ、犬の映像。マルコ、ネロだよね。ネロ。うん。パトラッシュか。めっちゃ陽キャの場所だから、俺違うと思うんだな。一方、その頃。なんでここに杉田来たがるんで、おかしいだろう。あ、原子グラードンの会は女子 32%。伸びますね。おお。何なの？あ、そうか。中村さんの運命の人っていう引きだったからか。やっぱりそうだよね。はいはいはい、はい。なるほど。値だよってみんなが押し寄せたんだ。それ値だよって。まあ、だとしても伸びてないよね。あ、レーションの会。23%。ダメだ。しょうがない。しょうがない、もう視聴者と一緒に年取って死んでいくしかない。滅びゆく。滅びゆくコンテンツだわ。ゲンは違うだろ、ゲンの来た回。あ、それがあった、俺らの最後の砦。最後の砦。ゲンが、うん、おお、すごい。何パーすか。ゲンと呪術のやつ。はい。女子 45.7。半分以下かいな、それでも。すごいね、でも。
でも、だいぶ増えましたね。で、しかも、13歳から17歳が過去 1% 多いから、うん、で、母数も多いからさ、そうなると人数単純に多いよね。普段のアベレージで考えると単純に2倍になってますからね、女性。いや、すごいね。うん。すげえ。やっぱりおげんさんなんだよな。やっぱりげんなんだな。また来てくれるから LINE してみようかな。そろそろ頼む。ゲンそろそろ頼む。テコ入れみたいな。うん。もっとこういう陽キャっぽい企画やんないとダメかな。そうだね。あ、起きた。やっと起きたよ。元気になった。ようやく元気いっぱい。死ぬってお前。体冷え冷えだと思うよ。なんかこういう死に方するお笑い芸人の漫画ありましたよね。そうなんだ。うん。なんだっけな。なんか でかい仕事が決まってやったーっつって裸で外に飛び出してベンチで寝てそのまま死んだ。悲しいんだけど。うん。ベシャリ暮らし。あ、ベシャリ暮らしってのがあったね。ね、ベシャリ暮らしは。随分と重いエピソード書くなと思いました。うん。そう、あ、わかりましたよ、ナマさん。10代とかはきっとチャンネル登録しないだけなんですよ。そうなの？だからデータに出ないんですよ、きっと。ね。いや、反響がないのよ。根本的な話で。か、一応ね、その高校生にクラス内で、うん、もう全員に広めてくれって言ったんですよ。うん、その子はなんか生徒会長をやってるらしいんで、うん、もうあの生徒会の権限を使って学校中に広めてくれって。そういう草の根が大事だと思うんですよ。そりゃそうよ。前のね、あの、なんだっけ、乃木坂の佐々木琴子ちゃんもね、うんうん、役に立たなかったからね。ひでえこと言うよ。乃木坂内で頼むって俺らはラジオ通じて言ったんだけど、一応試みてはくれたじゃないですか。何それって言われたんだっけ。うん、試みてはくれたけれども、うん、うまく刺さらなかった。うん、B4DJ の時のルカルンも反応いまいちだったしな。そうだね。な、うん、クラスで学校の友達で見てる子いるってた、聞いたことないですって言ったもん。正直なんだよあの子は。ごまかさないから正直なんだよな。そうだね。うん、聞いたことないですってすごい。でもちょっとあの子は流行りに疎いところあるんじゃないかな。なんか TikTok もやってないって言ってたし。あ、TikTok ね。TikTok もやってない。TikTok やってないって言ってたもんね。そうあ、きっとピュアっ子なんです。あれ、中村さん火ついてる。え、中村さん今腕に火ついてましたよ。なんで失敗したんじゃない。あ、ファイヤーダンス失敗したの。寒いから暖を取りに来たの。おおどうしたどうした。おお、激しい。どうした、いきなり元気いっぱいだった、ね、そんなスキル持ってたんだ。不快な状態で腕にやけどしてる。やけどしてんじゃん。3時間のデバフかかってる。失敗してるじゃん。うん。やるねえ。やけどデバフかかってる。もうダメだ。今もうコメント見てたら絶対おじさんしかいないって分かったよ、今。コメントに響きみたいって書いてあってさ。うん、あの仮面ライダー響きのこと言ってるやついんだよ。もうダメだわ、ね、もう。おじさんライダーですね。おじさんライダーの話なんだもん。もう JK は仮面ライダー響きの話しないし、ね。しないよね。うん、やっぱちょっと学校とかに公園に行かなきゃダメか、広めていくには。公園ね。うん。なんか、テンション高ければいいんでしょ。そうそうそう、テンション高ければいいんですよ、そう、子供なんて。テンションが高い動画を作ってれば、うん、多分いいんだよね、うん、めちゃめちゃテンション上げて割り箸を割るっていう動画を作りました。あれ、炎紫色になってる。なんだよ、闇の炎。紫色にした。本当だ、ディープパープルにしたわ。なんか粉入れたの。
またやった。ああ、やった。ああ、やった。ちょっとさ、帰ろうか。ちょっとその陰で俺昇進したのにニュース消えたんですけど。俺の昇進のニュース消えたんですけど、長山さんの火傷の陰に。すいません。話題がこっちで。せっかく昇進したのに。やろうか。こんなんは俺らの居場所じゃない。そうよ。どうやったら帰るのかな。ああ、早めに終了しますか。はい。あれなんだよな、わしゃがねチューピーちゃん、ちょっとひねた高校生とかが、うん、俺はこんな面白いもん知ってるけど、お前らは知らねえだろって自己満に。だから周りに広めることもしなく、自分一人だけで楽しんでるんですよね、うん、きっと。俺もね、そう思う。多分、うん、実際だから高校生とか見てないわけじゃないけど、うん、一般的な高校生じゃないと思う。そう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 。確かに。俺らの世代でいう、なんか2ちゃんに入り浸ってた高校生みたいな連中。そうね。うん。高校の時から、うん。なんだろう。うん、よくわからない青年誌読んでるやつみたいな。そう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 。PC の時間に、わざわざ、わしゃがな TV のチャンネル開いてニヤニヤしてるやつとかいそうですけどね。この間なんか、若めの人が電車の中で、うん、スマホでわしゃがな見てる人いましたよって人が教えてくれたけど、うん、それをもっと拡散してほしいな、うん、外出つまんなかったっぽいですね。怒り状態になってたかもしれない。やけど2回やってんの。つまんなかったから。そりゃそうだろう。杉田さん誘い損だよ。あ、そうそうそう、あれだよ。だから昔で言うと、うん、部屋で無線やってるようなやつが見てる。そうそうそう。アマチュア無線やってる。アマチュア無線やってる。もう、りょうさんの弟みたいなやつが。いたな、そんなの。いたな、りょうさんの弟。りょうさんの弟、小さい時にね、ハムやってたから。うん、すげえ真面目なんですよね、こんな話するからダメなんだって。え、JK はこち亀は読まない？履修済みかな。履修済みじゃないの？こち亀の話とかしないのかな。ないと思うな。出口、サラミに塞がれてる。本当だ。仰向けで、ね、おお。いっぺんガチでリサーチしたいな。若い子に集めて、わしゃがな TV を一斉に見せて、あ、見せて。これ何が悪いと思うって聞いてみて。え、全部って言われるんだ。これどうすれば君たちみたいな子に見てもらえると思うって。君たちギャルがこれを受け入れるのかなって。うん、そう。それ、まあね、当人たちの意見聞けば見えてくるはずなんですよ、ね。うん、そうだね。このスキンヘッドの人がカツラかぶればいいんじゃないみたいな言われるんじゃん。ビンタしちゃうかもしんない。ダメダメだ。本気で怒っちゃダメ。あれ、動物だ。動物飼える。動物飼えるみたい。来たね。ラマ欲しい、ラマ。ラマ買う？全部買っちゃおうぜ。牛とベージュのラマと。ラマいいね。ラマいいね。1匹しか買えない。1匹しか買えない？うん。ラマ買うか。容量いい。白いラマかな。白ラーマ。はい。どっから出てくるんだろう。デレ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 デン。あ、来た。あ、かわいい。かわいい。この間、YouTube の。何、ドラマラマって。ドラマラマにならないよ、思いよ。あ、思ったよりでかいね、ラマ。でかいですね。ドラマラマって何？わかんない。なんだろう。ちょっとよくわかんないね。ええ、ちょ、長間さんが行きましたけど、ドラマラマにならないように様子見に行った。なんか YouTube おすすめで、VTuber が出てきてから、 VTuber の人たちのが出てきたから、久々にチラッと見たら、なんか今はあれが流行ってるらしい。なんです？ポケカ。ポケモンカード。ポケカをみんなやってるみたい。ポケモンカードやってるんですか。うん、常になんか人気のイメージはありますけど、まあ、ポケカはね、そんなに、うん、うん、なんかでもみんなやってるみたいな感じでやってたね。それは VTuber か。 VTuber の子たち、まあ、全体普通に流行ってるんだけど、
その V の子たちが今こう結構やってるみたいでさ、みんなほら剥くっていう作業がさ、はい、こういうメタ的なあれで言うとやっぱり VTuber っていうカテゴリーとリアルカードを剥くっていうのがちょっとイコールになりづらいじゃない。なるほど。うん、うん、だからもうみんななんか手袋して普通に剥いてた。そこまで行ってるんだ、すげえな。でも怖いよね、なんかね、カメラがぐるんで回ったらね。うん、なるほどな、うん、俺らその方法真似できないからな。みんなあれなのかな、あれやった開封だけじゃなくて対戦とかもやってんのかな。やるんじゃないですか、やってるんじゃないですか。うん、対戦かカードバトルか、うちはマジック・ザ・ギャザリングとかでやってるからな。ダメだやばかダメってことないでしょうがよ世界一遊ばれてますよ。いや、わかるよ、わかるよ、わかるんだけど、マジックが悪いわけじゃないのよ。ねえ、うん、いやいや、言わんとしてることはね、言わんとしてることは分かりますよ、そりゃね。いや、ギャザやってんのはおっさんだけだろうとかね、そういう話でしょ。ああ、それそれそれ、ああ、それそれ。違うのか、ポケカーなのか、マジックザ・ギャザリングが。ポケカかな。俺らがまずブームを作んないとダメなんですよ。そうやって、他のところが今これ流行ってるからじゃ、結局、そいつらにかなわないから。ブームを作っていかないといけない。そうか。作るね。ポケカが来てるってことは、やっぱりジターリングっすよ、次。ジターリング来る？うん。ジターリング？絶対来る、ジターリング。お前も言って、うん、あれ、前いじったとき、秒で飽きてたじゃん。なんかクリスマスだけ、去年の。なんでこんなもん、たぶん夢中になってんだろうって思いました。ガーってやってて、何が楽しいんだ、これって言ってたじゃん。子供の頃はマジで楽しかったんですよ。まあね、うん。毎日やってたんですよ。なんだろうな、もう次来る、次来るやつは。マジカパーティー、マジカパーティー、ほら、マジカパーティーやってんじゃん、うち。まあまあ。うん。あれ、ちゃんと対戦もやったからね。そうそうそう、そう。あれは来た、あれは子供来たっしょ、うん、あの動画は。また安本さんに怒られる。確かに、ちょっとマジカパーティーの。ええ、あの動画は絶対10代いっぱい来てます。ちょっと確認しよう。ね。どこだ、どこだっけ、あれ結構そんな前だっけ。マジカパーティーはちょっと前ですね。ちょっと前か。番掛けって何、番掛けって。あったあった、マジカパーティー。番掛けどうかって何のこと、ちょっとおじさんにも分かる言葉で説明してくれないかん、コメント、番掛け動画がいいの。番掛け動画って何ですか、知らん。あ、ね、マジカパーティー。まず、男女比は 22.3 対 77.7、37だね。うん、うん。はい、男性多くて、で、13歳から17歳は 1.1%。なんなら少ない方だね。1.1%、 2、3人しか見てないでしょ、それ。いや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 。本当に ?18 から24が 20%。うん。なるほど。18から24、20% とこれ、いつもと比べてどうなんだ？低いね。あ、番掛けって職務質問のこと。なんだよ、その専門用語。職務質問動画ってなんだよ、それ伸びるわけねえだろ、そんなもん。迷惑系 YouTuber じゃないからしないよ、そういうのは。しない、しない。大体たまたまカメラ回してることなんかないだろう。あ、ブグちゃん来た。変な T シャツ着てんな。お、なんだ、見えないとこでサラミと遊んでんな。お、なんだ、どうしたどうした。空間を抱いてた。てかサラミいなかったよ。俺が寝てるんで、俺、さ、移動してきてまでそこで話さなくていいやん。本当にわざわざこっち来て、中村さんあっちで寝てるんであっちで話そうよって言ってきてるでしょ。ブーちゃん悪魔だから。またご迷惑受けるで。なんやねんこいつら。ブーちゃんは本当に挙動不審だわ、ずっと。あ、
お料理動画ね。お料理動画はまあ、お料理動画はありか。でもお料理動画って、特別今まで入ってこない層入ってくるか。いや、俺ね、たまにそのコメントとかでこういうことをやってくださいって見るけど、うん、それを書いてる人は果たして10代なのかっていう疑問だけが俺の中に湧いてんだよね、これ。絶対違う。そう思うよね。俺もそう思ってんだよ。うん、これさ、いや、あ、今このリアルタイム、今ね、見てる中にいる、うん、10代の人、なんかアピールしてみて。嘘つくって、嘘つくかこいつら、絶対に嘘つくって、つきそうだな。絶対嘘なもんだこれ。はいはいはいとか言ってる。え、こんなに多いの、はい、これが本当だったらもっとパーセンテージ上のはずなんだよ。いや、なんか嘘くさいのがいるな。こんなにいるか。コメントがすげえ吹き飛んでってるけど本当かな。本当かな。全然信じない。もう、いや、コスメ動画はさ、コスメ動画が伸びんだったらセボンスターの時爆伸びしてるはずだべ。本当だよね。あんな完全なコスメやってないだろう。他でねえ、他の誰もがやってないコスメだって、うん、あれ中村さんとかもメジャーリーガー、うん、あとリアルな話したら、俺らがコスメでちゃんとメイクしたところで女の子は見ねえだろ。女子は女子のカリスマを参考にするだろ。まあ、確かにね。確かに、うん、ドラッグクイーン参考にしねえだろ、女子。ないな、多分2丁目だけで話題になる動画ですよ、それ。本当だよ。俺らのメイクのやつ。もう何がムカつくって、ちょっと今、その、10代の子アピールしてみてって言ってんのに、コメントで30ですとか書いてるやつがいて、何なんだと思うね、本当に。いやいやこういうとこ、こういうしちゃうからおじさんなんですよ。そうなんだね。こういうところでね、アピールしちゃうからね。おじさんなんですよ、俺。おじさんがね、言っちゃうんだよね、おじさんね。おじさん言っちゃうんですよ、うん、おじさんは。おじさんは30だからなって、聞いてもないのに喋り出すっていう。言っちゃうから、おじさん楽しくて言っちゃう。長さん、なんで猫抱いてさしてたの。あ、おげんさんだ。どうし、なんか、たたずんでるけど。どうした、ゆいと喧嘩したのか。んこの世界、ゆいいないからな。そうね。あれ、長さん、幼女と話してる。子供だ。元気だね、この子。うん。結構薄着じゃない？髪型、生かした髪型してます。髪型すごいね。一方的に話しかけられてるけどね、なんか。これは10代美少女かもしれん。確かに。マシャカナ TV 面白いですって。長さん、そうだろう、そうだろうって顔してます。自信満々。うん。いいねって言って。コメント、まあ今ね。まあいろいろコメント。ゲンさん来た。ゲンさんのしのしやってきた。ゲンさん怒ってない？あれ怒ってる時の歩き方じゃない？ちょっとユイの話したからかな。あ、怒ってる怒ってる、ゲンさん怒ってる。やっぱりほら。切れて、なんでゲンさん切れてんの？なんか夜中寝てる時連絡あったんですよ。なんか中村さんがちょっと俳優として売れてきたから、なんか昔の僕のこと覚えてるみたいな、君有名になってきたけど僕のこと覚えてるみたいなのを無視しちゃったんですよ。あらあ、でもお祝いしてくれたよ。いい人だな。やっぱゲンはいいやつだ。ゲンさんの方が有名だろうよ。まあ役者としてのね、俺にちょっと嫉妬してるところはあったよね、今ね。ゲンさん呼んでワシャガナドラマ撮るか。それはドラマお金すげえかかると思うけど大丈夫。それはなんかもうパブでとか呼べないと思うよ。CD の宣伝でドラマ撮らしては通じないと思うから。なんかなんとかならんかな。うん。あ、キツネ スライダー。あ、キツネ。地元の名士たちが助けに求めてるんです。なんかあるんだ。雪合戦挑むってな。雪合戦挑む。地元の名士が助け。知らないジジイに挑むか。あれ？いなくなった。うん、ワープ、消えた。エリア移動した。こんなドラクエみたいなクエストあるんですね。そうか。まあ、今、インタビューをした感じだと、まあ、この人たちを信じるなら、まあ、10代そこそこいるんだな。
じゃあ大学生、さっき10代だって言った人に聞くけど、どの企画が面白い？おお、確かにもうこれダイレクトな質問でね。おう、お二人が10代好きなコンテンツに興味がないのは致命的なのではってめっちゃする。うるせえな。うるせえな、そうだ。歩み寄る気がなければ。やめろ、そうだ。こういう時に切れるのがもうダメなおじさん。若者の意見聞く気ばっかり。そう、絶対言うぞ、カウト防具とか言ってる連中。確かにね。あ、なんか、今、コメントにあって見たけど、佐々木琴子さんがツイッターで、役に立たなくてすいませんって書いてる。かわいそうでしょうが。そうだぞ。琴子ちゃんかわいそうでしょうが。声優になったんだもんね。今ね。あ、そうなんですか。そう、やめて、今、スタイルキューブで。あ、そっか、そっか、声優をやってるからね、もう。完全なる俺の後輩だから。ああ確かに。もう逆らったら業界が干されちゃうからね。気をつけないとね。厳しい業界。厳しすぎるでしょ。それ。そうなの。やっぱ厳しいのよこの業界って。中村さん経由で大沢さんからスタイルキューブに苦情が入り干されるってこと、ね。そういうことだよね。もうどういう教育してんだっつって。ちょっと、ことこちゃん今度呼び出して、わしゃがな公開裁判やりましょうよ。公開裁判。どうして、乃木坂で広められなかったのかね。どうして流行らなかったのかね、うん。大炎上だよ、もう。どういうことなのかね。俺らもう、干される。俺らが消えちゃう。あ、なんか。世間的に消されてしまう。うん、例えばコメントあったのかな。ちょっと今、ことこちゃんの見てたからだけど。うん、10代楽しかった企画書いてって言ったんだけど、うん、書いた？書いてましたよ、みんないろいろと。風来期とか楽しいんですって。絶対10代じゃないんじゃない？うん、俺もそう思います。10代は風来期楽しむほどまだ人生の酸いも甘いも噛みしめてないだろう。そうだろう。ちょっと後でアーカイブで。おい、誰だ、ヴァンパイア呼んだの。あ、ヴァンパイア来てんじゃん。みんなで遊びに来ました。ふわーって消えてたもんね、前。こいつすぐ家の中でワープするじゃん、だって。ワープ繰り返すからね。うん。同じ走り方してたもん。バグったボソンジャンパーみたいなことするから。近いところに。短距離ボソンジャンプを決めてくる。そうそうそう。なんかコメントうさくさいなぁ。ニュータイプ界、ほんと楽しいか？あれこそ過去を振り返る動画だから。わかんないことしか書いてないんだよ、だってみんなの。この人光ってる。ねえ、本当だ。光ってる人。光ってるマダム。サインを求めるとかあるから有名人なんだ多分。いや、そうだ、前もいたね、あのオーラでしょ。あ、前仲良くなったな。セレブオーラでね。うん。すげえ格好で歩いてんな。なんだ、黒柳さんかな。ボソンジャンプも10代には通じないと。うるせえ。じゃあ聞きますけど、あのボソンジャンプを10代に置き換えるとなんて言うんですか。なんて言ったら10代に通じるんですか。じゃあそのボソンジャンプに置き換えるものを、ああ、なんだろう、教えてもらっていいですか。うんうん、ないんだったらもうボソンジャンプでいいと思いますけど。そうだよ、そうだよ、その通りだよ。ね。うん、うん、確かにそうだよ。置き換わる言葉があるんなら教えてくれ。うん、なさそうだよ。ないないない、うん。テレポートとかワープとか書いてる。それは違う、そういうのじゃない、うん。そういうことじゃないんだよね。そういうのじゃないんだ。うん、もっとこう、みんながこう共通体験になるようなコンテンツで流行る言葉なんだ。いや、そう。ゲさん、なんだろう、ゲさん、ゲさんが黒髪、ゲさんどうしたの、ゲさんどうしたの、ゲさんどうしたの、どうしたの、わからない、一体何が起こった、何が起きたの、ゲさんにこれ、うわ怒ってる、切れてる、うわめっちゃ怒ってる、二度と来ねえみたいになってる、おもし、ああなるほど、燃やしたでしょ、俺火消したんだ、なんか火、ゲさん、そうなんか、ゲさんが一人で料理してるのは最初見たんだけど、その後多分自分に。うん、火がついちゃって、帰ってきた、カジャ君が消してあげたんだ。帰ってきた、みんな楽しくテレビ見てるわ。ゲンさん燃えてたのに。炎上してたのに。ゲンさん何事もなかったかのように。ゲンさん燃えてた。じゃん、ゲンさん。とりあえず一通り、なんとなくコメント見た感じね、やっぱり10代はいない気がするわ。
しょうがないよね。やっぱないでしょ。うん、もうソニードとか言ってるやつもいるけど。ソニードは絶対10代じゃないじゃん。それブリーチのやつだろ。違うよ、もうブリーチも。ね。楽しんでるのに。春歩とか祝地法もちょっときついって。ちょっとね、うん、よくないマニアックさだな。そうだね。うん。やっぱないよ、ほら。ね。やっぱ間違ってない、ね、俺は。絶対そうなんだよ。最新がボソンジャンプですって。最新がボソンジャンプ。最新、未だ最新だよ、ボソンジャンプ。呪術でもないっすもんね。だってまだワープの技。呪術、あ、一応、なんか、五条はワープしてんだよね。あれ、技名前ついてましたっけ？いや、名前ついてないけど、五条がワープをできるっていうだけだよね。うん、朝のワープか。うん。まあね。まあ、だからそういうことなのよ、結局。そういうことなんだ。なんか、俺らをさ、笑い物にしようとしてくるけどさ。うん。うん本当に笑われるべきはお前らだぞ。そう、俺らはだから別にそう古いことを言ってるんじゃなくて、結局置き換わるものがないってことは、俺らのそのやっぱ知識の深さなのよね、結局。そう言葉を知ってるだけですよ。そういうことなんです。そういうことなんです。他の人より言葉知ってる。ただ言葉を知ってるだけのことを古いって言われてももう困るわけよ。じゃあ代わりが何なんだって話だから。ねえ、本当にね。そういうことよ。理論武装じゃん。クソうざい。クソうざい。うん。おじさんとの口喧嘩、ほんとうざいだ。コメント欄の喧嘩始める。若い子と楽しく話できるようになりてえな。そうね。もうほら、昔俺らがガキだった頃って、うん、大人が学校はどうだって聞いてくるのすげえ嫌だったんや。もう普通だよっていうね。答えようないし、うん、でも気がついたら俺そういうこと聞くようになってんですよ。学校どう？話題ないから。うん。あ、学生と知り合ったらまず学校どうですかね、話題ないから。そうだね。まあ、あと学校のこと聞いてみたいっていうのもあるしね。そう。俺らは知りたいだけなんですよ、ね。そう、今どうなんだろうみたいなね。うん。流行ってることとか気になるものが。やっぱ人間誰しも通るんだな、同じ道を。うん。さ、こういう話をするとさ、もう定期的に出てくるんだけどさ、うん、今コメント欄でもね、なんか中村さん今日は上がれてるなとか機嫌が悪いのかなみたいなのがあるんだけどさ、うん、これ、うん、ネタだからね。うん、全然本当に怒ったりしてないじゃん。なんかね、思ったより、その、うん、視聴者ってピュアですよね、本当思うのが。ね、なんか。俺らが常に本気でなんか言ってると思う。そうなの。YouTube の時もさ、負けず嫌いだから、なんかもう、何々を無理やりやってましたよね、とか、うん、ズルしましたよねって言うけど、いや、うん、違うのよ。面白いと思ってやってんだよね、っていう。そう。その説明を、こう、させてしまうみんなね。うん、視聴者もネタやでって言ってるけど、うん、果たして本当かな、本当かな、割とガチで言ってるし、本当かな、ボケの解説は恥ずかしいのよ、そういうこと。なるべくさせないで、我々は常に適当に投稿してるから。まあそうだね、うん、床に置くのソーセージやのペッパー。何がしたい？この人何してんの？焼くだけ焼いて床に置く。やばい。食えよ。多分途端につまんなくなったんですよ。なんか急に虚無が襲ってきた。カジタに虚無が襲ってきた。カジタは虚無にやられてるな。なんだ、今一致団結して喜んでたけど。うん、テレビで盛り上がって。めっちゃ喜んで。わかんない。何が面白いんだこのテレビ。カウントダウンかなんかしてるこれ。ああ、ほんとだ。大晦日って書いてある。あ、今大晦日か、これ。カウントダウンしてる。ニューイヤー。ニューイヤー迎えた。それは盛り上がるわな。ハッピーニューイヤーなのか。じゃあ、カジタ、ソーセージどころじゃねえってなったのか。そう。ああ、戻ってカウントダウンしないと。ああ、いいことやね。うん。楽しく過ごせてるわ。ああ。うちのせいにこんな豪邸で。いや、ブクちゃんいない。ブクちゃんいないな、これ。ああ、そうですね。俺と桜井さんが。まだ遊びに来てない。なんだ、誘おうぜ。カウントダウンパーティー来なかったのが。今いる場所で遊ぼう。ハッピーニューイヤーだぜ、おい。楽
楽しく遊ぼうぜ。おい、マクミラン誘わなくていいよ。なんでマクミラン誘うんだよ、いつも。ちょいちょいおかしな、いらんやつ呼ぶ。まあ、このクロージンだからかわいそうかなって。そうそう、ここどこなの？これは、あの、杉田さん家です。めっちゃ金持ちや。めちゃくちゃ。みんな寝てんじゃねえか。デルクで眠ってる。カウントダウン終わったら即寝たね。みんな寝た。海外のカウントダウンみたいだ。あ、クカジャ君の置いたウィンナー持ってきてる。うん、だからね、その高校生とかと話してるとき、うん、おー、生徒会長やってんのか、偉いなーとか言っちゃうわけですよ。うん、俺は美人もそんなこと思っていないんだ。思ってないのはダメだろ。だって生徒会長だって俺無縁だったからさ、わかんねえもんな、まあ。だからそれはすごいねと。それはそれはすごいねってことだよね。うん、そうそう。それ自体はね、それはすごい、それがすごいのは間違ってないんだけれども、その、なんというの？俺自身はそれに対して何の素養も持ってないのに、俺は気軽にこれはすごいねって言っていいんだろうかっていう葛藤が常にあるわけなんですよ。確かにな。立派なんですよ、実際話聞くと。なんか学校がつまんねえから、俺が自分が面白くしてやりたいと思って生徒会長になりましたって言ってて、うん、こいつはラノベの主人公かって。うん、いるんだな、こんなやつって思いましたね。なんかさ、自分たちが中高生の時に何に興味があったかとかを参考にしたらよく動画にいいかな。いや、中学校の時何してたんだろう。うん、いや、変わんねえっすよ、マジで。今と。中高の時でしょ。俺はね、うん、まず映画をずっと見てたでしょ、うん、吹き替えの映画をずっと、うん、何回も同じの見てて、うん、で格闘技が好きだったから、学校で格闘技をやって、うん、友達と。で、あと家になんかうちの親がビデオカメラを買ったから、はいはいはい、それを持ってって、うん、映画を撮ってたでしょ。あ、そう言ってたな、なんかビデオ回してたって。そうそうそう、うん、友達とやって。いい青春じゃん。そう、3人だけでベストキッドを撮ってた。あ、いいな、いいな。そういいな、うん、3人でね。うん、うん、吹奏楽部やんないで。で、あとはゲームして、夜中にギルガメッシュナイトやってたら見て、うん、ああ、なんだろう。だったら俺ワシャガナ TV 好きだと思うな。ええ、それはそうでしょ。これだったらワシャガナ TV 好きかもしれないな。うん、今の話聞く限りじゃ今やってること変わってないからな。ほとんど。うん、変わってないね。だからワシャガナ TV 好きなんじゃないかな。ビデオ回してた延長だし。うん、間違いないですね。うん、いやー、中高生の時からやってること変わってるには、いや、いい感じの枝とか探してました。いい感じの枝、中高生で？ヤブに入っていい感じの枝とか探してました。小学校ではなく？あれは小学校だったかな、中学校だったかな。小学校か中学校の低学年か、そのあたりだったかな。うん。マジで娯楽なかったんで、まあまあ、中国にいた頃は。うん。あ、かしゃくん参考になんないわ、中国にいたから。あと、関係でやってました、関係で。ガサ君、関係で。関係で。なんか、小学校じみてるな。うん。あとは、なんか、庭に生えてる、なんか、ザクロとか取って食ってました。YouTube 見ねえな、それ。ええかな。あ、そうだ、あれだ、庭に生えてる木に向かってナイフ投げてました。うわ。じゃあやっぱりワシャガナ向いてんじゃないじゃん。向いてますよね。うん、ワシャガナも見てるよね。今だから10代、ね、そういうドロドロに凝り固まったやつが好きそうなチャンネルだと思います。はい。はい。大多数の10代がわかんないな。わかんねえよ。学校は楽しくなかったしさ。一つも楽しくなかったもん、学校。そうだな。なんだっけな、学校いい思い出。学校にいい思い出あったかな。俺、なんならちょっとテロを計画してましたからね。やべえ。うん、武器集めて、いつか、これなんか、来るべき時に。来るべき時に備えてって。お金。うん、逆にさ、小学生に受ける動画とかだったらさ、うん、その学校でできることの延長みたいな動画作ればいけそうだよね。うんうん、ああ、こういう遊びが学校でもできるよね、みたいな、だったらね。ですね。うん。
それいいっすね、うん。なんだろうな、学校でできる遊び。あ、でも今の学生ってみんなスマホ持ってっからもう特殊なことしないんじゃねえかな。そうか。うーん、みんなスマホで遊ぶんじゃないですか、学校で。じゃあもうモンストとかやってるしかないか。そういうことでしょうよ。ねえ、なんかコンビニの前とかでみんなでスマホを迎え上げ合わせながら、よっしゃ SSR みたいなこと言ってるのは見かけたりとか、あるよね。女の子だったら駅前のなんか公園とかでそのベンチの上にスマホを置いて、うん、なんか3人ぐらいで固まってなんか音楽に合わせてなんか TikTok してるんだろうなみたいな動き、あれはよく見るんですけどね。マジか、 TikTok か、やっぱ TikTok なんだよな。だって今あれっしょ、あの不良とかもいないんでしょ、不良ってあんまいないんじゃない？不良らしい不良も。確かに見ないから。だから、リベンジャーズが面白いんじゃないの？最近なんかリベンジャーズの影響で、ちょっと元気になってきてるみたいですけどね、不良。あれだってリアルにいたら、面白くないでしょ？逆に。なんか嫌なことを思い出すでしょ？あれ、まあ、当時、娯楽がなかったからこそっていうのもあると思うんですよね。なんかそういう飛行に走るって。今、やることいっぱいあるからな。続きで帰ろうとして、なんで走って帰る、なんだこいつら二人で。でも中村さんは幸せそうですよ、すごく。うん、そう、感謝くん、感謝くん、ちょっとずつ下がり、下がり、幸せそうだよ、すごく幸せそう。俺ワープしてエリア移動したわ、うん、めっちゃ幸せそうだよ。もうタクシー呼ぼうぜ。もう面白かった。ないよな今。オタクもオタクで固まってないんじゃない？だってみんなアニメとか見てるでしょ。あ、そうだね。ああ。オタクもオタク同士固まってる感じしないよな。俺らがブームを作るには時代がもう極まりすぎてるのかもしれない。そうだね。もうおじさん向けでいいじゃないですかってコメントにあったけど。その諦めを受け入れてしまった時点から、緩やかに死にゆくコンテンツになる。俺らだって若い子にワーキャー言われたいよ、そりゃ。ちやほやされたい。若者に、若者に尊敬できる大人としてちやほやされたわ、ね。そういうことだよ、もう。の中村さんも泣いてる。泣いてる。わちゃから TV どうしたらいいんだ。どうしたらいいんだよ。もうわかんないよ。向いてる。中村さんも若い子にワーキャー言われますよねっていうコメントを今見つけたんだけど、俺ね、実は数年前からちょっと引っかかってる点があってさ、まあ、最近はね、コロナの影響でイベントがそんなにやれなかったら、お客さんも声出せないし、半分とかでやることも多いからあれなんだけどさ、4年5年ぐらい前からね、うん、男性が増えてきてるんだよね。イベントに男性がいるんだと思ってて見てたら、うんうん、すげえ俺のこと見てんの。あー、そう、へだから分かる気がするけど、だからあれ、ひょっとしてあの人あの人って俺のファンなのかなみたいな。まあまあまあ、中村推しでしょうね。中村を目当てにこのイベントに来てんのかな、あの人みたいなね。うんうんうん。ありえますよ。悪いわけじゃないんだよ。ダメなんじゃないんだけど。うん、うん。だから、まあもう、徐々にファンがこっそり置き換わってるわけですよ、中村。そう。あ、中村さん、どうした？ダウンした。体力の限界。気力も尽き果て。やべ。最悪なホリデー。うん、悲しい、悲しいな。早く寝て。まあでも同性に愛されるっていうのは、うん、なんかいいことだってみんな口を揃えて言います。いや、まあまあまあ、うん、そうなんだけど、その辺のイベントの時に一緒に出てたあの内山くんがいたのよ。内山浩輝がね。はい、はい、でこう、うっち客、俺結構客席をいつもガン見してるから。あれなんだけど、ウッチーをこう熱心な応援の仕方をしてる層を見てたんだけど、うん、明らか若いんだよね、やっぱりね。ああ、まあまあ、そうでしょうな。やっぱこういう年齢の差って明確に出るよね。出るか、やっぱり。うん。こう、
こう、あれなんですかね。年齢が離れていけば離れていくほどに、その、現実感がなくなっていくんですかね。その、恋愛対象として。ああ、そういうことか。うん。ああ。そういうのもあるんですかね。恋、でも、そう、でも俺は楽器好きだけどな。話が違うでしょ。話が違うか。それは男はもうおじいちゃんになっても若い子好きですよ、そうか。うん、難しい話になってきたな。うん。で、どんどんその、同世代の同性の星になっていくわけですよ。長さんも今おじさんの星なわけですよ。あ、そう。うん、同じでも同じ収録というかイベントでの時に、うん、ヨン様がいてさ、ヨン様ですか。そう、ヨン様が出るステージに一緒に出たのよ。おお、その時はね、やっぱりね、うん、客席見たんだけど、ね、一角だけ明らかにヨン様のファン、もうどっからどう見ても一発で分かる群れがあって、ね、うん、王様が、自分の母親ぐらいの群れがね、うん、あって、あそこはヨン様のファンだなと思ったらね、ヨン様出てきたその区画の盛り上がりよ。すごい。何がすごいって、あれなんだよ。10代の子たちの応援の仕方と一緒なんだよね、女性ってね。いくつになっても。うんうん、それがすごいなと思った。キャーって男の人ってさ、だんだん腕組むじゃん。ああ、そうそう。後方で地蔵になります。そうそう、後方ベガ立ちになるじゃん。うんうん、だんだん、そういう応援してるのに素直にわーわー言わない感じになってくる。そう。でも、女の人たちっていうのは、うん、そうじゃなくて、常にこう、同じ気持ちで応援ができるから、それは素晴らしいなと思ったね。うんうんうん、あ、でも俺らも慣れすぎて幸せ忘れちゃってますけれども、うん、その桜井さんとか、うん、そういう上の憧れてたクリエイターが番組のファンになってくれてるのすごい、まあ、それはねすごいことですよね。それはそうよ。どっちかというと年上向けがめっちゃいいってことですよ。うん、あ、確かに桜井さん以外にもいろんな上の世代のクリエイターの人とかわしゃがな TV 見てるって言ってくれますもん。うん。おじさんの星です。おじさんだからね。うん、おじさんの星なんですよ。うん、そうだね。うん。それはそれで幸せなことなんですよね。うん、まあね。それはそれで幸せなことで。ただ、未来がちょっと怪しいってだけで。そういうことですよ。おじさんたちが死ぬほど延命できるこう技術が確立されれば、俺らは安心なんですけれども。そうだね、俺らも延命するからね。そうだから、みんなが機械の体を手に入れられるようになればもう若者の支持なんかやらないわけですよ。そういうわけにいかないからな。うん、やっぱそのめっちゃうなられてるわ。怒ってるね、ちょっとね。でも友達だからね、かわいい、うん、仲良く。これはない、もう外のさっきのジジイと同じような友達枠なのみたいですね。辛いに服を着せるとかあるわ。え、着せようよ。でもまだ選べないんですよね。あ、選べないのか。服を持ってないか。本当だ。持ってないのか。あ、キツネ持って、ヘッテンフォード・オン・なんちゃらで買えるって。ショップがあるわけね。クランブル・ウッド。ほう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 。うん。そこで買えるんだ。猫粉臭。むせ返る猫粉臭。片付けようって。このさんは。TikTok、元気なのに寝ようとしてる。TikTok で中村さん流れてきますよって。なんだそれ。何？中村さん TikTok やってないじゃん。違法投稿だろ。どういうこと？違法投稿が。勝手に中村さんの映像を TikTok に流してるってこと？笑いもんにしてんだろ、みんなでそうやって。なんてやつだ。被害妄想すごい。TikTok。なんで10代にこだわるんですか？何回も言ってるでしょ。このコンテンツを10年、20年先も続けるためだよ。そうなんだよね。うん。そう、でもね、これはね、これは、別に、わしゃがなに限らず、これリアルな話でね、コンテンツが10年以上続くっていうのは、うん、世代を超えなきゃいけないんだよね。そういうことよ。20歳から、例えば何かのコンテンツのファンになって、20歳の時に好きになっても、10年だったら30だから、うん、その時って生活が激変してんのよ、みんな。そうそうそう、子供が生まれたり結婚したりとかさ、会社でもそのちょっと上役になって、うん、やることが増えたりとか、だからそうなってくると
やっぱり一個ずつ自分の時間を作るために、うん、その時間を割いてたものを切り捨てなきゃいけない。これはもう俺らおじさんは気づいてんだよ、うん、でその切り捨てていく中にわしゃがな TV が入ってた場合サクッて切り捨てられちゃうから、そうなんだよ。そうなった時に、まあ、やっぱりこう新規の人を入れなきゃいけないっていうのはそういうことなんだよね。そうですね、うん、そうそう。だからそう今コメントに出てるワンピースだったりテニスの王子様だったりとか、そういう長く続いてるやつっていうのは常に新しくファンになってくれる人たちがいるわけだし、うんうん、ドラゴンボールが未だに人気なのって子供が見てる、うん、あ何これ、え白キツネ来た、え犬、犬か、犬これ、ライアン、ライアン、ライアン犬、ライアン何これ犬、かわいいな、すごいいいっすね、白白犬、そうそう。だからああいうコンテンツはやっぱり新しくドラゴンボールを見る子供がまた来るから、うん、こう若返っていって、うん、コンテンツがどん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 続くっていう、そういう風にしていきたいよねっていう、そういうこと、そういうこと、うん、あーかわいいな、これキツネだな、これキツネだよね、うん、ホワイトフォックス、何か餌あげよう、ブドウ、かわいいあそうか、VTuber のね、うん、吹雪ちゃんだっつってこの間なんかあのお誕生日コメントをくださいって言われて出したよ、ね、ああ中村さん珍しいですね、あの中村雄一がなんでやねん、お誕生日を祝うなんてなんかこの界隈に10月の誕生日の人が本当に多すぎて、多いですね、なんかいっぺんに何件かコメントをくださいって来たからどうすりゃいいんだってなったけどね悩みますよね、誕生日の時期って。うん。ああ、目指すはやっぱアイドルマスターかな。どういう意味？え、あのコンテンツ、なんだかんだ16年くらいあれで食ってるでしょ。ああ、でも、だからアイマスはやっぱりさ、うん、間でシンデレラとかやったことによってさ、原点回帰でこの初代も好きってまた増えるわけだよね。うん。一緒に歌ってくれてる。気に入ったらしい。かわいいな。わしゃがな TV シンデレラボーイズをやるか。3人やの。なんとか、なんとか、俺っち入れても4人だからね。4人か。どうしよう。ディレクターとかも入れるか。どんどん増やしてカメラマンとディレクターも入れるか。おっさんですよ。おっさんもおっさんですよ。カメラマンと。カメラマンとディレクター入れて。うん。そうね。あとあのいつも収録行った時編集部にいるあの人も入れるかあの人編集部の番人でしょそれ、うん、いつもいる人白髪頭の、うん、そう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 、うん、わしゃがな TV のスタッフですらないっすよ本当にね、なんか方法考えないと、もうスピンオフ展開とか考えていかないと、もう16年も食えないっすよ元気だなこの白狐ね、うん、かわいい、かわいい、ライアン、うちの庭にも、うちの庭にも来ねえかなと思ったけど、うち庭ねえわマンションだったわ、うん、悲しいな、シティボーイは。うちたまにイノシシ来ますやばいやん、イノシシってさイノシシって動じないよね、はい、うん、そうですね、人が来たりしてもさ、わっつって逃げないでしょ、なんか警戒はしてるんだろうなって感じはするんですけど、なんか背を向けて逃げたりっていうのはあんまりしないですね。危ないよね、あれね。いきなり突っ込んできそうでね。山走っててもさ、あの、鹿は、鹿の本能で、最初固まってんの、鹿って。僕は景色ですよってやってんだよ。はい、で、うん、こっちが、あ、鹿だと思って止まると、やべ、気づかれたってパッて逃げるんだけど、うん、イノシシ見かけて、うわ、イノシシだと思って止まっても、そのままなんかもうずっと草食ってんのよ。厄介ですね。おー、だ逃げもしないからね。怖い。車に当たったら大事だな。そうそうそう、タックルしたらね。そうなんだよね。あ、猿ね。猿はね、逃げないしね。あと、なんなら、餌くれっつって近づいてきてね、ドアとかバンバンやるから危ないよ。気をつけてね、みんな。下手に。猿はあんま近づかない方がいいよ。猿はいないんで多分大丈夫です。うん。動物か。こいつだ。その子いいな。あ、カジタを求めてる。カジタのことが好きになっちゃったんだな。このキツネは抱き上げたりとかできないもんな。
病気になるか。キュービーのキツネについて議論する。キュービーのキツネの存在について議論する議論する。議論しよう。カジャ君、頭おかしなってしもうた。いや、確かに俺はキュービーのキツネが昔から大好きですけど。大好きだけど、リアルキツネと議論。いると思う。キュービーのキツネっていると思う、ライアン。どう、うん、お前、知り合いになる？いるじゃないかなぁ。いる。ちょっと紹介してくんない、うん、ライアン。紹介して、ライアン、キュービーのキツネ。うん、ね、頭おかしなってるやん、もう。新スキルの日って何？なんか、スキルを習得しやすい。書いてあった気が。そうなんだ。取得が早くなります。早くなるんだ。ボーナスタイムがあるんだ。うん。もしかしてこのゲーム、ヴァンパイアみたいにキュービーの狐も出てくるんじゃないの？ああ、そうかも。日本マップあるし、なんか。会いたい、キュービーの狐に。みんなで日本行きます。あ、でもそういうのあるのかな、うん。ヴァンパイア以外の幽霊系というか。いるでしょ、絶対。ゴーストね。ヴァンパイアいるんだから。うん、確かに。タイミング見て日本に引っ越してキュービーの人に探すか。玉物前がいるんじゃないかって。あわよくば結婚したい。時間は大丈夫ですか？結構やってますけど。うん、もうそろそろかな。今日はね、いつもよりはるかに長いね。ちょっとトークがヒートアップしたから。そうですね、視聴者とやり合う一面もあったからね、今日、議論になってしまったんでね。議論になったから。議論になってしまったんで。そう。まあ、我々が。喋り場みたいな感じだったから。我々干渉だったわけですけど、完全論破だった。完全論破。論破。まあ、言い合ってないからね、一方的に論破って言ってるだけだから。我々完全論破ですからね、これも。完全論破でした。多分、ひろゆきの動画のおすすめに表示されますよ、これ。いやひろゆきの動画を見た人にこれもおすすめって言ってね、うん、これもおすすめって言います。視聴者を分からせていく和社面っていうのを、うん、そうだね、間違いないです。論破してしまったな。あれ、じいさんどうした？どうした？やばい人がいる。踊ってるけど、え、これどうした？これはしげる、しげるとしげるは人間でいいのこれ？いや、人間だと思いますけど。家の中にあるべきじゃないゴミ箱があったけど。本当ですね。なんかラウンジかなんからしいですよ。あ、ラウンジなんだ。バーあるもんね。うん。あ、おしゃれ。ここ。めっちゃ、しげる。俺踊ってんの、しげる帰っちゃった。しげるおらんやんってなって感じ。しげる。せっかく俺乗ったのに。しげるおらんやん。さっきまでしげるがいたんだよ、中村さん。奥でさ、着物の人がチャリ乗ってんだけど。いや、無理だろ。中村さん。無理だろ、中村さんの着てる服のブランド何？モスチノって書いてある。モスチノって何のだよ、わかんないよ。モスチノって何のブランド？シゲル来たわ。シゲル、俺の横座んのやめてくれよ。いう純日本風のおじさんですね。うん、そうだね。ほんとだ。いや、さっきの奥、着物でチャリ乗ってたらもうおかしいよ。日本のイメージなんでしょうな。なあ。着物でチャリが日本のイメージ。うん、灯籠がなんかロータリーみたいになってる。ロータリーになってるね、あれ。めちゃくちゃな日本像だな、俺。ちょっと各地の連中にキュービーの狐について聞いて回ろうぜ。あれ、狐にしか聞けないんじゃない？マジで。やっぱ老人だな。妖怪のことを聞くなら。まず、ダンスで仲良くなるか。日本語今の。日本語喋ってた？日本語っぽい何語か分かんない言葉喋ってます。何の音？カジさんが緊張してる。あ、そうか、人が多いからだ。ああ、人がいっぱい。なんか、ドライヤードみたいな人。いるね。日本人じゃない、いるね、明らかに。結局、こんだけ集まって俺とカジさんで会話してるもんな。あ、シゲルと会話してるのか。人気だよ。あ、でもまだ自己紹介もしてなかった。踊りながら挨拶。楽しそう。なんで向こう向いてんだろう。話せる内容多いな。お、来た来た。ヴァンパイアじゃなくてキュービーの狐なんですよ。ないんだ。ヴァンパイアの話題はあるんだ。人魚か、人魚はどうか聞いてみる。人魚はどうかって何が。人魚いるん、あ、ってことは、でも人魚いるってこと？
いるんじゃないですか。いるかもしれないですね。うん、やっぱキューピのキツネはキツネと絆を深めないと出てこないのかもしれない。スポイブ。アクストイミップン。ラフォー。ヘブネイ、グリノック、キセブ。オー、ロンベク、ワノウクス、ウィヴァチャーブ、ウスネザースパ、ウクサーニ、ウザクムチピチ、ペンチリア、ナブナシュルベク、ボーナケイ、面白い。ストーンウィバス、ゼフウバ、エイフ。こんなに茂ると仲良くなっていいの？話したの？うおお、激しい。おお、激しい。二人来た。激しく、激しく二人でセッションしてる。セッションしてるよ。シロピフタウバイフェイントル。茂やるじゃねえかってなってんでしょ、これ。アンスがやっぱり国境を越えて。あとから来ましたよ。こっちはこっちで。ああ、食べ物注文しようか。日本なのに。なんかバーだし、バーが食いたい言ってるし。でもなんか日本のコップに入れるんだね。ポイッと置いてるけど、 ある意味日本らしいのかもしれない。なんかすごい人いる。ウィルソン・ジョセフ。また嘘のコメントだよ。もう初見です、JK ですって書いてるけど、メンバーシップ入ってんだよ。もうおかしいじゃん。初見でメンバーシップ入ってるの、なんで、ね、絶対嘘じゃん。もうもう誰も信じられない。こんな23時47分に来ねえよ。カジサと声の似てた彼女と別れましたって。いたな、そんなやつ。何それ。なんか以前の放送でいたじゃないですか。俺の声が彼女に似てるって。ああ、なんかあったね、そんな話題。別れたんですって。別れちゃったんだ。まあ、何にも思わないけど。何にも思わない。俺の声で我慢しときなよ。全然トイレだな。じゃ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 。なんか海外の日本風の施設のトイレって毎回なんかすげえ奇抜な気がするんですよね。うん。ゲームでも結構あるもんね。ヒットマンとかも。ああ。やった。なんか寿司職人に化けて敵を殺せみたいなあったもんな。あったな。フグの毒で。そのフグの毒で殺すっていう、こんな不確定なものでやるのっていう。あれ合法マフィア梶田君でブグちゃん書いたよあれ。そう、あれはちょっとあの日本語がおかしすぎて一番好きななんか変な日本語のゲームなんですよね。フグでしょう。フグ食べやしゃーっ。なんか日本語喋ってんだよねあそこって。うん。そうなんですよ。いやー痛い痛い腹が痛いって死ぬんだ。あ痛いな腹が痛いなっつって。どうしました大丈夫ですか誰か呼びましょうか。あー痛いな腹が痛いなそんなだったな。これ日本のめっちゃ知り合い増えてる。知り合いそんな増やさなくていいんだけど。ラウンジ以外どんな施設があんだ日本。カジタは、あ、カジタ、ま、カジタあそこで仲良くしてる。他には。インフォード・オンバ・ハグレ。公園。各チャレンジに野生の。ここは地元か。この辺野生のキツネが出現するエリアになってる。うん、なんか。ああ、そうなんだ。毎日何を目的としたゲームなのかわからないけど、こういう細かいのをクリアしていく。ああ、そう、あの、目標は基本的には自分で作ったりするんだけど、自分でまあ、こうしようみたいな
楽しみだな、うん、だから結局トラブルを楽しむゲームだからシムズって、うん、ただそう、ね、あまりにもそれだとゲーム性として薄いから時々そのシリーズによっては目標が結構細かく設定されてて、うん、1個ずつ達成させると幸福度っていうのが上がっていくっていう、うん、昔なんかプレステ2で出てたシムピープルってやつはね完全にステージクリア型だったからもっと分かりやすかったんだけど、うん、魔法薬と調合魔法薬バーね。いやしかし本当に終わらないとねこれ。そうですね多分無限にできてしまいますよ無限にやってしまうもんねじゃあおなじみのいつものあのヴァンパイアの家に行って終わろう。そうしましょうか。そんなおなじみだっけいつもヴァンパイアの家に行って終わる。あ間違えたヴァンパイアがただ住んでるのを、あ、でもヴァンパイアを操作して中村さんたちを呼ぶっていうのをやってみよう今回は。あ、本当だ。呼び出されちゃう。で、ピみんなを呼ぶ。今いる場所で遊ぼうとさ。俺ら友達。俺らだけが友達。なんだろう。要求。ヴァンパイアエネルギー。ヴァンパイアエネルギーだろうな。チースーの。中村もう勝手に入ってる高速で来てんだけどすっげえ早い来て勝手に入ってるめっちゃ気に入ってんだろうなこれちょっと待って勝手知ったるかな字だね。あヴァンパイアマークがついてる。あワープしたどこバボソンボソンジャンプしたボソンジャンプじゃよボソンジャンプ。あ家の中に出た俺のとこ来たんじゃない、うん、よく来たな。あもう持ってるもう持ってる、ま、たよまた土こね出してる頭おかしくされてんじゃん。レッツエクササイズおやるか、うん、フィットネスが好きなことを受けるべきでしょうか。はい、はい、やりましょうか。フィットネススキルワープした。どこ行ってんのよ。掃除始めたけどヴァンパイアにするとかできないんかな。ちょっと待ってどうう人じゃなくなるの。ヴァンパイア俺は人間をやめたぞ。ブラッドを飲む。ブラッドを飲む。カジタチを飲むができる。それじゃない。ヴァンパイアになっちゃうんじゃない。ヴァンパイア化するっていうのがあるね。そうだね。これはヴァンパイアエネルギーが貯めるといいんだ。これ貯めたらヴァンパイア化できるんだ。あー、眠ったり瞑想しないといけないんだって。じゃあ、ヴァンパイアエネルギーを次までに貯めといて。うん。なんか不気味な曲演奏してるよ。あ、トイレまた壊れてるわ。いつもトイレ壊れてるな。壊れてたね、さっき直してたけどね。あ、直しに行った。直しに来た。歩いていけるだろ、それ。ボソンジャンプでトイレ掃除。トイレ直してんすか。水汚いっすね。なんで緑色なんですか、水。変な色の出てますけど。うるさいな。どんなクソしたらそうなるんですか。うるさいなって思って。モンスターエナジー飲みすぎたんですか。めっちゃいじってくるやん横でうるさいから血飲んだねブラッド少し許可をもらう。ああブラッド飲んでいい。ブラッド飲んでいいって聞くの。飲んでいいって優しく聞こう、うん、トイレを直して。あ、まあ、違うスキル上げるわ。広さスキルが上がった治んないね。治んない。こいつトイレ掃除下手だな。めちゃめちゃ時間かかるな、それ。全然治んないんだけど。めちゃめちゃ時間かかってんだけど。結局治った、治ってないんじゃないの。あ、チースー太郎かっつってるよ。お今。ちょっとだけならええよ。なんかおばあみたいに怒ってる。冗談じゃない。今を近づけないで。血を飲んでやろうか、じいた。中村なら飲ませてくれるよ。家にすぐ来たし。中村トイレずっと見てる。なんだ。いやー、それは無理だよ。なんだあのマッチョの腕。よっぽど仲良くならないと。血飲ませてくれないんだ。あいつ頭おかしくないですか。よかったなーって。俺ら座れなくてよかったっすねーって。トイレ臭いって言って元気に片付ける。
とても元気。パパヤとても元気。かわいそうになってきたな、ヴァンパイア。そうね、うん。少しくらい座せてやってもいい気持ちになってきた。グランドマスターなのに、そう、トイレ掃除。グランドマスターなのに。グラマスだからね、うん。トイレ掃除して、とっても元気。ヴァンパイアエネルギーを貯めないとな、やっぱ。モブかけに夢中。これはもう強制的に血を食らうしかないんじゃないか。強制的に血を食らう？あ、そうじゃった。ブラッドを飲ませるよう迫る。やば。いいんじゃない？大量に。少し大量。いや大量だよ。少しだね。いやだ。いやだ。やめろ。来ない。気使ってた。やめろ。あ、ちょっと距離感、距離を閉じつつ。え？あ、あ、バパイがした。な、なに？髪型がお揃いになった。あ、あ、来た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 。やめろ。来た来た。やめろ。来たー。ハゲがハゲの血を吸ってるぞ。気分悪いなこれ。うわ。気分悪いなこれ。俺なんかヴァンパイアエネルギーこれ吸われてんのこれ。吸われてますね。あー、首に穴開いてる、首に穴開いてる。本当だ。本当だ。バーン。あー、カジさん。あれ？死んだ？しかも中村帰った。帰ろ。おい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 。カジさんのピンチですよ、カジさんのピンチ。カジさんのピンチ。ピンチ。じゃあ今日の配信これで終わりかな。カジタが座れておしまい。おお、そうなるね。あ、これサムネにいいね。これサムネ以上か。カジタキュービのキツネ欲しかったのに。キュービのキツネ見たかったね。あ、消えた。バンパイアに座れておしまいかよ。どこに移動したんだろうあいつ。いたわ。泥団子作ってる。ちこめてるわ。この最高のホビーなのかもしれない、この家では。これ他に楽しいことない、うん、何百年以上これをこねてきたのだ。恐ろしかろう。何作るんだよ。この血を飲んどいて、やることが泥こねかよ。終了。終了します。はい。かじった。はい、はい、皆さんね。ということで、はい、こんなに長くやる予定じゃなかったシームズですけども、やっぱり盛り上がっちゃうね。そうですね。定期的にイベントも起きるゲームだなって痛感しました。そうですね。はい。いやあ、今日は疲れてるから短時間にしようって言ったのに。いや、俺も大丈夫かなと思って。俺ももう今日ずっと収録してたの昼。中村さんもクタクタで、俺もクタクタで、二人とも早めに終わりましょうか。ずっとアフレコしてたわけよ。まあ、ちょっと帰ってゆっくりしよう。うん、みんなが楽しかったんだ、それで。いや、そう、まあ、今日楽しかったね、またね、今日、今日で、ね。はい、ということで、まあ、よろしければね、チャンネル登録、ツイッターのフォロー、あとは周りの人へのおすすめなどなどしといてください。よろしくお願いします。高評価とメンバーシップもよろしくね。お願いします。はい、ということで、また動画でお会いしましょう。おやすみなさい。おやすみ。おやすみなさい。